にちは。いやー素晴らしい。午前中とは違う景色で、午前中よりか人が多いんじゃないですか。そして獣医さんに突っ込まれたいがばかりに、こんなにいっぱいコスプレをしている人たちがねいるなんて。さあ僕も張り切って、約午前中が、2時間ぐらいやってたんですけど、午後も2時間ぐらい行ってみようかなと思いますけど、まずはゲストを呼んでみたいと思います。オールテックレディ2021、生田ちむちゃん。初めて午前中一緒に行きます。そして、元ウェッツスポーツレーシングチームアンバサダー、佐野真弥ちゃん。はい、それではじゃあ自己紹介をね、お願いいたします。皆さんこんにちは。オールテックレディ2021の生田ちむです。よろしくお願いいたします。はい、笑いました。今あ、本当ですか、はい、顔がちっちゃく見えます。あ、見えますか、はい、じゃあちょっとこれをつけて、今日は午後は聞かせていただきます、はい、皆さんご無沙汰してます。2013、2014、そして2019のウェッツスポーツレーシングガールズ&アンバサダーの佐野真弥です。皆さん久しぶりです。今日はよろしくお願いします。素晴らしい。こんなにいっぱい午前中も午後もねえ、すごい増えましたね、はい、増えました。なんか、70人から80人ぐらい入ってたんじゃないですかね。今日もう一人のゲストの方がですね、残念ながら、はい、こちらに到着したんですけど、はい、闇営業の問題ですね。はい、今更なんですけど、そうです、そうです。あのギャラを払ってるか払ってないかとか、反社の人と付き合ってるか付き合ってないかということで、残念ながらですね、ちょっとここまで来たんですけど、どうしようかなと午前中もね、あの人余計なことばっかり喋ってたんで、はい、ね、どうでした、ね、いつもはそうでした、ほとんどなんか、はい、余計なことばっかり喋ってたですね。大丈夫かなってすごいちょっとハラハラの特徴、ね、はい、特徴でした。大体他のチームの悪口言うんですよ、ね、僕みたいにもうちょっとだけね、はい、口調が良くなれば、ね、いいかなと思います。まあ、皆さんもね、多分楽しみに待ってると思いますので、それでは呼びたいと思いますね。あのね、拍手が小さいとわーとかね、歓声はもちろんコロナ禍の状況なんでいらないんですけど、拍手が小さいとちょっとね帰っちゃうんですよ、いつも。午前中もね、こんな感じなの俺はみたいな感じで、なんかスーパースターはやっぱり、ね、スーパースターの拍手で、ね、ちょっと迎えられたいみたいなのがあるんで、ぜひですね、皆さん大きな拍手で、もしかしたら帰っちゃったらもう一回拍手をしないといけないんで、一回目の拍手で大きめの方がいいと思います。それでは呼びたいと思います。TGRアンバサダー、そして39号車 TGR チームサード監督、脇坂純一さん。今日は獣医さんのためにというか、獣医さんが喋りやすいように、はい、なんと、はい、ネタを仕込んでる人たちがたくさんいらっしゃいます、はい、どうしましょう、前列からいきましょうか、後列からいきましょうか、はい、いやー、こんだけ喋れない中でお客さんをいじるのはすごい難しいんですけども、前途、前途いきます。いじられたいんですね。触れない、触れない、もう前途触れない。前途そうですか。エネオス、エネオスですか。サインまでついてるじゃないですか。ヤマケン、ヤマケン、やめた方がいいです。そのペトロナスは僕時代じゃないですね。それは中島和樹時代です。中島和樹時代、中島和樹アンドレ・ロッテラ時代ですね。あの、はい、すごいですね。後ろの方にやっぱサードおられますね。ありがとうございます。謙虚ですね。で、あの TGR、僕の T シャツもありがとうございます。あ、ありがとうございます。あれは配ってるんですよね。あれ東京駅から配ってた。僕に全部見えますね。さっきど真ん中にニスモが嫌がってですね、午前中はニスモが飲みましたですけど、いや結構でも
はい、大体みんなウェッツの着て、午前中の方がウェッツ率高いですね。高いですね。サードでしょ、ウェッツ、ウェッツ、はい。あのちょっとすいません、午前中 の、 あのドライブレコーダー返していただいて。違う人ですよ。同じような雰囲気ですけど、確かに坊が着てた。確かに座り方とかもすごい似てるけど、違う。そこの席の方が午前中のじゃんけん大会で一番いいものになりました。全部ウェッツなんですよ。全部ウェッツグッズ着て、もうバリバリね、バンドを通みたいな感じのところなんですけど、さっきと来たことないっておっしゃってました。ドライブレコーダー持って帰っていただいてですね、じゃんけん、チョキ、チョキ、パー、グーの順番で出されてましたですよ。覚えてる。チョキ、チョキ、パー、グー。あとでじゃんけん大会で、オールテックさんからですね、ドライブレコーダーね、はい、結構ちょっと待ってください。大井さん、そこに座らずに、ちょっとそちらでちゃんと働いていただかないと、大井さん。大井さんじゃないですよね。大井さんじゃないですか。はい、あ、すいません。出ますけど、大井さんじゃ、あ、でも、ジュイさんの T シャツ着これ、はい、ありがとうございます。新しいバージョン、僕と一緒ですね。あ、はい、僕、これ、新しいバージョン、初めて今回、着させていただきました。僕、昔のね、ここに、ジュイ君があるやつしか着てないですよね。はい、あれね、俺、今年、勝負してやればよかったですね。そうですね。サードと19でどっちが上かって、ほら土屋さんとやってるじゃないですか。そうなんですね。去年は勝ちまくってたんですけど、今年土屋さんのところにもマントにも負けまくってますからね。まあレースって全部 何、はい、何があるかね、分かんないですか。あ、それ懐かしい帽子かぶっていただいてね。どうですか、吉典小竹のあの11番の小竹さんに作ってもらった11番の帽子。売ってんすか、あれ。一時売ったんですね、あのトムスとね、あのコラボレーションしてみたんですけど、あの11番っていまだに多分ダルビッシュ選手と僕だけしかないそんなことないです。いやいや、本当ですよ。小竹さんが11番を作ったのは僕とダルビッシュ選手だけです。へえ、それで売ってたってことね。はい、あれは何個か売ったんですね。これ一人するお客さん使ってたらあと4時間半くらいかかるんですけど、大丈夫ですか。いやいや、それだけ終わるって聞いてますけれども。マスター大丈夫ですか。一人だけ紹介したいのがね、はい、あのね、ちょっと待って、はい、イエローハットはまずいと思うわ。ちょっと横溝、ちょっと待って、横溝、あ、まあ、色一緒やからいいですか。もらったんだよね。はい、あとオートマックスさん、あの募集したいと思います。もらえません、AR とかいないね。いいんですよ、別にジェームスさんに対抗しなくても。ジェームスさん、はい、だからそんだけ、いや、日差しも強くなって。今年レース見に行った方はどのくらいいらっしゃるんですか。ありがとうございます。うわ、すごい。さっき手上げてなかったの。違いますね。さっきの人とめちゃめちゃ似てますけど、全然違う人ですから。違いますか。はい、帽子の被り方も似てるけど、はい、はい、で、ウェッツさんのトークショーを、来たことある人ってどのくらいいらっしゃいますか。ありがとうございます。あ、でも初めての人結構いますよ。お、逆に初めての方は、初めての人、今、まあ、そう、今まで来た方は、うん、初めての方いいんですって。だからこっち上げてあっち上げてって、なんで言うよ、本人こうやってなるだけじゃん。肩のウォーミングアップをしてお客さんでいいんだよ。あとで腕立て大会でいい商品が当たるようにね。いやいやいや、腕立て大会とかないし、もうお客さんが楽しんでいただければと思って、はい、あの、でもグランドチャンピオン今さらいいんですよ、スタッフいじんなくても、はい、とりあえずやっぱほらレースに来ていただいたお客さんもね、はい、いるんで、まあ、それこそトークショーは何年ぶり、3年ぶりですか。3年ぶり、2年ぶり。あ、でも TGA ちょっと一旦計算して2年ぶりぐらいじゃないですか。そう、だから久々じゃないですか、はい、っていうことはスープラになって、うん、多分初めてのトークショーなんですよ、はい、監督トークショーは若干あるんですけど、はい、だからまずのフォロー、あれリモートでやったりとかね。ああ、富士スピードウェイで、ね、お客さんの反応分かんないから、ね、やらないと分かんないですよ。うん、目の前にやっぱり日産の服を着てる人とかいないと、やっぱりゼントとかね、あったまんないですよ、うん、あ、なんで今日ゼントの服着て来ようと思ったかって言ったら、でなるべくすね、前の方だったので、はい、後でその帽子に僕らサインして、サインし、はい、差し上げたい。石浦ってか、はい、ひらがなで書きましょうか。オフサインっていやー、でもね、今年苦戦してますもんね、ゼントもね。まあ、それよりかね、うん、スープラ勢が若干苦戦してますけど、はい、どうですか、11カット、11カット。まあ、ホンダが全部ね、認知してますよね。ホンダが全部、あのね、どっかにカメラ持ってる人いるんで、ほんと気をつけた方がいいですよ。あれ、ホンダ GT800。GT800。はい、昔のあの、ターム時代にちょっと、あの、下がってた分を、今、上乗せしてもらってるんです、はい、お父さんに。あ、なるほど。はい、そうか、ホンダはなかなか。あれ、ホンダとお父さんの癒着です。そうか。うん、だってチャンピオンを取ってる回数が多分一番少ないですよね、はい、スーパー GT になって。で、星野さんから坂東さんにうちもお願いしますって連絡があって、最近12は調子がいい。あー、で19も忖度されて22と、はい、で、僕ちょっと電話して、ちょっとスープラが何
とかしてくださいよって言ったら、ジュンチ来年してあげるから今年はちょっと黙っとけって言われて。あ、そういうレースなんですか。はい、半分ぐらいちょっと信じるんで、はい、笑っていいですか。真面目になる。あのこの間2位になったチームもあるでしょ。そりゃ親子ですよ、なんかありますよ。いやいや、親子だったら1位するし。だって星野さんとも5年ぶりなんですよ、勝ったのね。なんか嬉しかった。松下選手とヒラミネ、ヒラミネとあのもうイケイケコンビ好きですね、僕。うん、はい、だけど5年間勝ってなかったんですよ、うん、うちも同じなんですよ、5年間、はい、だからね、どっち勝っても。いやだからね、本当にそういう部分ではなんかね、目立ちたいなと思いますよ、はい、そしたら ARTA がね、横からビューってね、できて、うん、2連勝ですよ、うん、思いますよ、チムちゃん。本当にすごいですよね。嫌いでしょ、ARTA。感動しますよね。好きなの、ARTA なんかね、あの、スゴーではさ、そろそろ慣れてくださいね、チムちゃん、あんまり人の悪口とか言わないタイプだと思うんですけど、はい、ここは人の悪口しか言わない。悪口じゃない悪口じゃないよ。僕も最初は嫌やったんですけど、パンソンと一緒に特賞をやるようになってから全然違う。当たり前に人の悪口を言うようになった。アフリさんの悪口ばっかり言うでしょ。いやいや、でも なかなかね、勝負してるから、勝ち負けっていう中ではすごい悔しいわけですよ。そうですよね、確かに。やっぱ、何やねん。え、なんか言うよ。もっと2回だろ。ARTA がここで2連勝するって全然予想もできなかったですからね。来年 ARTA か違うね。だそういう部分だと、ほらウェッツさんは、まあ、それこそまずは1回勝って、その後じゃあシリーズランキング争いができればっていう今こうチャレンジャーなんですよ、横浜タイヤズと。なかなかこう結果が出ないのもちろん分かってる。ただ狙えるサーキットって決まったところではそこそこ成績が出る。でもバッターボックスだってね、絶対甘い球投げるから打ってよって言っても、打てるときと打てないときあるでしょ。だからモテキですよ、得意ですよって言われても本当に得意かどうかなんかやってみないと分かんないわけですよ。そうそうそう、他のもちょっとそのプレッシャーはタイヤ交換、そう1秒にしたってそうだけど大変なわけですよ。でその中で一生懸命やってて、コツコツやってて、あのね、うん、ART にやられたと思うと、やっぱ、まあ、その前はね、12号車が今回はぶっちぎってたんでね、うん、あれだってガチャンって1秒やるでしょ。それで3リッターとかなんですよ。で1秒長く多分給油してればガス欠なかったんですよね、あの12号車。でもその1秒を削るために削ってしまったがゆえにあのガス欠が起きてしまったんですよ、うん、でもインパルさんって結構やっぱ攻めますよね、うん、今までも多分1回目じゃないですよ、あれ多分スゴーもあるし、多分鈴鹿もあって、多分3回目ぐらいですよ、持たなかったっていうの、うん。ああいうの考えると、ガソリン代ないんですかね。ガソリン代ないんですか。最近値上がりしてますからね。そういう話じゃないんですよ。ガソリンがないわけじゃないんですよ。あの中にタンクの中にはガソリン、給油タワーの中にはあったわけですよ、はい、あの1秒が、うん、でも ね最近だと山本選手とかもね、いや燃費走行しましたとか、うん、コメントで言ってるわけじゃないですか。でもあれですね、平峰選手と松下選手がね、多分想定よりも速く走ってしまったんですね。あ、多分もうあの一周っていうのはそういうことですよ。なるほど。でその速く走ったことに対してライバルもそこにいたから、そこで途中でコントロールすることはできなかった。うん、もう残り決まった中で、うん、そうなんですよ。今のスーパー GT も余裕持ってガソリン入れることになって全くしないです。ガソリンなんて入れて得はないんですよ。だって車ごとになるんでしょ、給油時間かかるんでしょ。でもうレース終わって5リッター余ってたって言ったら、もうお前どういう計算してんねんって怒られるわけですよ、ね、だからドライバーたちもね、速く走るのは当たり前ですけど、今のドライバーたちガソリン使わずに速く走ったり、前に車がいたのもガソリン使わずに、ね、次ピットして出てくる時の給油スピードを短縮したりとかっていうレースしてますから、そういう意味ではね、ああいうことも起こりうるようなレースなんですけど、ちょっと計算が狂ったのかな。いやそうですよ、うん、だって結局ウェッツもそれで最終ラップのラスト 50m ぐらいでインパルを抜いて2位になったんですよ。なんですか、えいみたいな、なんですか、えいみたいな、まあ、そこはな、え、やっぱり後ろについて押してあげてゴールさせてあげた方が感動したね。あれ1位と2位でだから、あれでインパルさんが2位だったらもうそこで4ポイント違うから、そうチャンピオン争いもインパルさんもっとめちゃくちゃ大きいね、うん、特に1位だったら結構行きましたよ、インパル。あそこにチャンピオン感
けないバンドが入っていてね、空気読めずに後ろでもね、17号車で腕上げたら聞いた、どっちした、いや、もう、あの金網に、はい、金網にここをなんてでしょ、てドーンってなって言って、国本が、もう競馬の最後、鼻で勝つみたいな、はい、いけーんけーぶち打って、国本がうるさくてうるさくて全然、その俺はこう、リトモーって言って、こう、いけって、で最後、無線でよくやったって言おうと思ったんですけど、うん、国本が横で、ジャンケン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 みたいな、これの万馬券で崩れちゃったら、あいつ、多分その辺でワンカップ飲んでんじゃねえかなぐらいに来る、やりましたーみたいな、万馬券取りましたみたいな、あいつは、それで2位だったんですよ、申し訳ないって、2位は2位ですっつって、おめでとうございます。いいんです、これね、なかなかね、2位で、こうやってお花飾ってもらえるチームない、愛されてますね、うん、すごいですよ。だって1位になった時、うん、知ってます、うちの会社にあのパチンコ屋さんに出てくる花輪みたいなでっかいの、あれが送られてる、となんで、いや邪魔なんですよね本当に、はい、すごかったです、感動しました、はい、何がオープンしたのかなぐらいの、はい、だからね、こういうお花とか嬉しいですね。座った座ったんです、我々話長いんですけど、ちょっと午前中は立てたんですけど、ちょっと久しぶりのねヒールがね、はい、ちょっとさっきあの足が割れそうだったんですよ。割れそうだった、はい、かかとどこやったの、かかとがねくっつけして、うん、そう、はい、でもちみちゃんもこのかかと取っちゃうよ、かかと、もちみちゃんもこのかかと履いてるけど結構ね、なんかレディーガーが履いてた、そうなんですよ久々にどうですか、コスチューム着たの。いやー、ほんとこれ伸びる素材だったんだって良かったんですけど、ちょっと大丈夫ですかね、大丈夫ですか、うん、いや、ほらもう、本当あ、まやちゃんファインのね、あとで写真、人は拍手してないし、あの人いいんですよ、いいんですよ、ぜーさんでも後でほら、ね、撮影会みたいな感じで、いや、でもすごいですよね、いやーね、体型変わらずに、めちゃくちゃかっこいいですね。初めてでしょ、一緒に仕事するの、ちむちゃん。どうですか、まやちゃんで、まやちゃん知ってたの、その前に。もう、知ってるの、もう、知ってました、はい、伝説の、伝説の、伝説の、一回死んだってまだ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、どんなイメージですか。いや、本当に、あの、憧れの、そういう、やった、憧れてたんですか、はい、素晴らしい、本当に、この、今回初めて近くでお話しさせていただいて、完璧なんですよ、本当に一緒にお仕事できて幸せです。全然僕らにはそういうこと言ってくれなかったですね午前中なんか悪口ばっかり言ってくれるんですかって言ってましたですね。へぇ、ちゃんと、はい、中級講師の勉強をすごい、実はしてきてて、前半に全くそれが活かせなかった。なるほど、それはやっぱりお二人の圧がやっぱ強くて、圧しかない、ちょっと、じゃあ一旦座ります。ちょっとあのね、ちむちゃんね、うん、ちょっと2部では頑張って喋ってくださいね。ああ、そうですか、19号車の生い立ち、ちむちゃんが今シーズン、今シーズンの19号車、そうそうそう、19号車すごいなって思っています。はい、はい、どんな情報をお持ちでしょうか一番好きなところがあるんだよね、一番好きなレースが監督ですか、はい、あのモテギのシカトしましたね、あ、ごめんなさい、はい、何ですかモテギでね、ポールポジションもね、取って、はい、表彰台も上がってすごくいいなと。それはね、みんな知ってると思いますよ、その情報は。なんか、はい、感動でしたよ。感動でした？はい、あ、感動してました。そうですね。でも、僕だったら、僕はね、富士のポールポジションの方が実はすっげーなと思った。なんかモテキも狙っていってたんで、ポールとウィンしに行くつもりで行ったんで、はい、悔しいなっていうのが大きくて、富士はポール取れるか取れないかなんて思った、正直富士で取れると思ってなかった、うん、取った瞬間にうわーリトモすげーと思って、すごかったね、びっくりですね、はい、だからリトモ様々ですよね。え、彼も初めてのポール、そうですよ、はい、彼の名前はフィアットリトモって、フィアットっていう車のリトモっていうところからお父さんが取って、そうです、お父さんフィアットって言うんですよ。いや、言わないですね、言わないですね、リトモって本当に車から取って、すごいですね、お父さんがね、イタリアの車大好き、お父さんは なかなかすごいですよ、うん、今、たまにお金払って自分でインタープロと乗ったり TCR の車乗ったり
何気に息子を抜こうと今頃してるんですよ、ね、カートになってるところ、うん、お母さんがモトクロスのもともとライダー、お母さんも結構アグレッシブ、大型のバイクの勉強をしてた。じゃあもう家族で、そうそう家族でっていうか、まあ、リトモの影響で、リトモはインドア派なんだよ、向こうから聞き出す時間やから、はい、そっちからインプットする。ああ、そうです。ごめんなさい。リトモの話です。はい、教えちゃいました。はい、そうです。だからリトモ。ごめんなさい。あと19号車の情報をちょっと。他に。他に。何を喋ったらいいですかね。いやいやいや、19号車いっぱいあるでしょ、こんだけ。一番、だって TGR の中で一番何ファンが多くて、今ランキング3位で、ポールポジション2回で、表彰でも2回で、39号車も38号車でも上で、37号車でも上で、そんなね、立派なチームの情報、他に何かありますか？結構喋ってますよね、はい、すごいなと思ってます。今年、本当にもうめちゃくちゃ活躍されて、19号車にしては、19号車にしては活躍してるなって。いや、本当に、多分すごく苦労というか、多分これ以上何も出てこないなんか悔しい思いもたくさんある中で、いや、言うことはいっぱいあったんですよ。それを事前に喋ってしまうあなたが悪い。そういうことですよ。そう、本当に、はい、ね、やっぱり僕ダメなとこ出た、出た、まやちゃん、俺に付けた最初に書いてくれてたんですけど、それと同じこと言っちゃってる。もう大体喋っちゃって、そうなんですよ。後で反省です、はい、ねえ、ちょっとね、もう本当に、はい、活躍すごくなんか違うチームではあるんですけれども、やっぱり応援したくなるっていうチームですよね。ファンの方もすごく熱いですし、そうですよね、ファンの方、イベントする言うたら事前に来て手伝わはるんですよ、後泊までするって先に言いました。前泊して後泊するんですよ、スタッフよりか長く入れるんですよ。そんなチームないですよ。さっきもね、言ってたよね、あれ、今お話しされてた方ってメッツの方ですか、違う、応援団の方だよ、え、応援団の方がスタッフいるんですかそうなんですよ、みたいなね、そうですね、すごいね。だから今日この半分ぐらいの人は桜ですから大体ね、ほとんど応援隊でしょ、これ違うかな。でもさっき東京から来たって普通に言う人いましたよ。で、東京から来るってなかなか難しいです。僕もですか。そんな知ってますよそれ東京からって待ってたそうですね、もう奈良よりか東京の方が長いですからね。もうちゃんちゃん見てますね。そう、ちゃんちゃん、いやでも東京からですよ、イベントのために、はい、車で来られて、午前中来て帰る、岡山まして帰られてって。え、今日一番遠いっていう人、私は一番遠いっていう人います？東京以外いない、いないですか、いないですね。あ、千葉、あのね、紹介したいんですよ。あのちょっと見てください、あそこのね、あのいるでしょ、あのウェッツのパーカー着てる、あの今手挙げた人の隣に、はい、ちょっとふっくらした人いるでしょ、はい、パーカー、はい、あの紺色の、はい、彼が熱いですよ。ちょっと今日ね、うん、違う、そういう意味じゃなくて、はい、僕手紙をいつもくれる、はい、少年なんですけど、はい、どんどんでかくなってるんですよ、うん、でもカート乗ってるんですよ、はい、だから後でちょっとカートカートのチームにも所属してる、大原で。でもすっごいでかいですよ。モータースポーツ好きで、え、モータースポーツ好きで、だから、ね、彼頑張ってほしいなと思ってるんですよ、はい、多分何キロあるのか分かんないですけど、ちょっと痩せた方がいいんじゃないかな、はい、とか。昨日もね、山崎武さんと一緒にイベントに参加させていただいたんですけど、86レース出ていただいててね、ホームランですよ、もう一日楽天のホームランですよね。あの、大体いつも3、4、5番手ぐらい走られるんですけど、110キロあるんですよ。86レースで10キロってコンマ2、3ありますよ。いや、もっとあります、もっとあります、もっとあります。だから、あの、同じクラスに女性の方で上位走られる方が40キロぐらいらしいんですよね。70キロ。そしたら、山崎さん、多分その体重やったら全部型あると思います。そのぐらい優秀なの。そうですよね。うん、え、それ結構、やっぱ映像とか見ても山崎さんすごいですか？いや、うまいし、やっぱ一流アスリートは違うなと。へぇ、思いますよ。はい。だから、ちょっと。でも山崎さん、昨日一緒にいる時に、あの、昼ご飯も、なんか豪華な弁当を食べられてたんですけど、僕はなんかこんなあのかぼちゃだけ食べてたんですけどもしよかったら僕の主婦教えますいやでも山崎さんって、はい、それ痩せる気はあるんですか？
今のところちゃんと撮った撮ったね豪華な弁当とかいいね、いいね、どっちの弁当が良かったのか別にいい人、はいはい、山崎さんはそれで痩せる気はあるんですか？ないですね。ないんです、はい、でもレースに出てるんですか？はい、楽しんでいただいてますね。でもやっぱここに来て勝ちたいみたいな感じですよね。うん、嬉しいですよ。なんかやっぱ本気でアスリートが勝ちたいみたいな、やっぱね、なんか練習しないとみたいな感じですもんね。周りの野球選手みんなに声かけられてて、86レース出ろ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 って、でそういう選手から連絡来て、チェンジ出ろって言われてるけどどうやったら出れるんだって説明したら、それがなかなか難しいよって言って、そのハードルを超えられてね、やっていただいてるのもありがたいし、やってるだけじゃなしに周りのね人たちにも勧誘してもらってるって嬉しいですね、だってね愛知県ですもんね。そうなんですよ、はい、ぜひ頑張ってほしいですよね。でも、ジュースさんのチームはどうですか、今シーズン振り返って、ね、サードの、その振り返りじゃないの、自分だけ、おーって振り返ってたのか、前半はね、ちょっとあんま良くなかったですけど、まあ、それの原因もあって、はい、後半良くなってきてるんですね、うん、スピードはあるんですけど、なんかここ何レースか、不運に見舞われてて、モトポリスもね、正直自分の中では勝てるぐらいのレースやったんですけど、まあ、平気が乗ってる1回目のフルコースエールの時に、ターボが壊れて。まあ、一周1秒とは言わないですけど、コンマ5秒以上、1秒未満を失ってんですね。だから後半、中山雄一がずっと抑えてたじゃないですか、うん、あれ、その手負いのマシンで抑えてくれてるんですよね。だからそれがなかったら、本当に、まあ、8号車に届いたか、2位やったかっていうことですし、この間の茂木もね、決勝前のフリー走行まではもう準備万端で、ね、きちっとした車やったんですけど、これもまたフルコースイエローの時に。ちょっと前の車に追突して、エアロが全部ダメになって、もうあとはもう戦力がもう全くない車になってっていうところなので、最後も一戦しかないんですけど、まあ、車チームは良くなってきてるので、ガチ、ハンドウェイトマシンのガチのレースで、まあ、今年の悔しさをちょっと全部晴らしたいなっていうような状態ではおります。最終戦ね。はい、まあ、でも全体的に、まあ、セルモさんもトムさんも、うん、36だけが多分ずっとポイントを取ってると思うんですけど、他苦戦してますよね。はい、だからセルモンが後ろからガー来たじゃないですか、はい、オートポリスで、うんうん、あれよりもちょっとポテンシャルがある車がもうちょっと前にいたって思ってもらえたら、どのぐらいのポテンシャルやったって分かってもらえると思うんです。言いたいのは立川よりも上やぞっていまだにあるんですかそれ、うん、立川よりかは。いやいや、ないですよ。ないんですけど、あれそういう時だけニヤッと笑いながら近づいてくるんですよ。で横で石浦がもうカメラ回し始めてるから、俺なんか言わなあかんんです。だからあれ大体石浦の SNS で僕が立川に絡んでいってる映像を見られたことあるかもしれないですけど、あれ僕が絡みに行ってると思うでしょ。違うんですよ、立川が近づいてきてそれ見てカメラ iPhone 回してるから僕がなんか言わなあかんんですよ。じゃあ、まあ、ある意味逆だったんですね。逆ですよ、思ってもう、はい、まあ、でも逆にね、立川はそうやってそういう時だけじゃないと逆に近づかないじゃないですか、立川って。うん、そうですね。だって立川さんって普段何やってるか全く分かんないですよね。普段あれでなんかもうパチンコとか麻雀とかやってたらね、めっちゃ笑うんですけど、ね、いや、普段寝てます。寝てるんですか。はい、でもめっちゃバキバキですよ。もう寝てます。41さんの同じぐらいバキバキじゃないですか。ロナウド選手のシックスパッドみたいなやつ全身につけてるだけですけど、すごいなと思って、はい、でもすごいでしょ。いや、立川さん選手いくつですか。46ね、それでもキレキレのレースしててね、すごいな思いますね、うん、世代交代でもそろそろかなって感じるとこもあるんですけどね。いやいや、でもそう思ったって次のレースではバチン来るじゃないですか、うん、で誰よりもやっぱオーバーテイクするのが楽しいですよね。抜けずに終わるってあんまり彼の場合ないじゃないですか。あ、ね、だからそういうドライバーはやっぱり若手でも欲しい。そうですね、最近の若手もううち出身のドライバー山県、坪井、まあ、関口、リトも若いのいっぱいじゃないですか。いや、もうみんな優秀だなと思うから本当に尊敬しながら見てるし、うん、例えば今やったら関口と坪井、うん、あのチームはエグいなと思うんですけど、はい、後半坪井バンバン走ってめちゃくちゃ追い上げてくるじゃないですか、はい、あれ前半関口がずっとガソリンありえないセーブしとるんですよ、うんうん、だから変な話、まあ、坪井はねもうフルでガンガン行く作戦取ってるからそれはそれで見応えあるんですけど、僕らクロードからすると関口雄飛が、ね、割合パーセントあるんですけど、あれだけのガソリンしか使わずになんであんなことできあんな走れんのっていうのがあって、もう今ちょっとスーパー GT はねもう目に見えてるバトルだけじゃなしに本当に
50周やったら50周、60周やったら60周、使い切るだけのガソリンなんて入れてもらえないんですね。そのガソリンの中で何で稼いで何で削ってっていうところなんですけど、まずあの関口のね、頭のいいあの走り、頭いいんすか、うん、いやだからブレーキバランスから何かもうつぼいしようと思って全く違うところで走るんですよ。へえ。でそれでいて目の前の、まあ、抜いとかなあかん時だけバッと抜きに行くんですよ。でそれをやってつぼいとそのコンビすごいでしょ。あとバンドの宮田とあの国本の、ね、役割分担もできてますし、ね、山県と大島なんかもね、山県なんかイケイケで大島なんかは車はきちっと作ってきますし、うちね、中山雄一なんて最近ものすごく伸びてきててですね、平気なんかちょっと最近元気ないところはあるんですけど、でもまあ平気もね、あの年で頑張ってますし、全部だっけ、あとどこ平川、うん、ね、平川選手、サッシャ選手、サッシャも帰ってきていきなりね、そこそこ活躍してるし、その前セナ選手も頑張ってましたですけど、まあでもちょっと平川選手にはかわいそうやったかなと。サッシャはちゃんと組んでね、あもうきちっと年間通してタイトル取るっていうのにサッシャが入ってこれなすのにね、部分があったんで、まあ、そういうのもありますけど、でも本気でみんな優秀やなと思うし、ね、さっき言いましたけどカルソニックの松下と平峰なんかね、なんか僕ワクワクして見てます。平峰最近僕とところのトレーニング来てて、一緒にやるんですけど、どんな人ですか。なんか超明るいですね。超明るい、超がつくぐらい明るい。もう何言ってるかわからないです。もう横でもうずーっと薬がなんかって言うんですか。いちびってますね。えずっといちびってます。いちびってる、うん、いちびってるってわかりません。先生こんですよ。ほらほとんど嘘かと。もうはしゃいでるというか、なんちゅうんですか、調子に乗ってるというか。あー、はい、で怒ったらザッザッとか全然謝ってないですよ。シャッザッとか昔の関口みたいな言いながら、でも魅力ある選手ですね。はいはい。まあでもね、そういう個性がもう少しね表に出してもらえると、うん、ね、説明しなくても誰がどんなキャラクターでってね、でそれがまた走りにリンクなんかすると最高に面白いですね。まあ、スーパーホメラスーパーホメラって違う一面でね、うん、走ってるじゃないですか、うん、あれあれでね、うん、もうちょっと盛り上がれば。ちょっとレースの話しすぎてません？え、皆さんキョトンとしてるんですよ。番号が人の悪口言わずにレースの話真剣にしてるんですよ。だって午前中小暮さんの話したじゃないですか。永遠小暮の話でした。全然関係なかったでしょ、あの時あまり笑いは起きなかったなと思って。いや笑ってあかんでしょ。今日笑ってもいいんですよ。いいんですか。小暮さん自身の話があんまりあれだったのかなと思って、ちょっとね、あの小暮選手ちょっとね、あの名古屋地区、いやだから小暮選手ね、次だから獣医さん仲いい人は誰ですか。言いたい放題とはまた違う形でこういうトークショーで、うん、もう一人ゲスト呼ぶとしたら誰呼びたいですか。多分小暮選手呼ぶじゃないですか、うん、バーデン安城って、あ、ジェームス安城ですよって言っても多分ジェームス浜松に行っちゃうと思うんですよ。はい、それはしょうがないです。そうするともうすごい大変なわけですよ。もしくは近所のジェームスに行くかもしれない。本当にね、午前中にお話しましたけど、はい、ね、待ち合わせ場所には来ないです。ルートインのロビーねって言って、ルートインみんなが仙台東口で泊まってるのルートインの蔵王、うん、山形蔵王に行っちゃうんですよ。恵比寿ねって言って、恵比寿でご飯食べるって言ってるのにも恵比寿サーキットに行ってしまう人、150キロですよ。やばいでしょ、うん、それはです、ね、うん、だからちょっと小暮選手はちょっと不安なんですけど、はい、誰か他に呼びたい選手いたら僕オファーしてみたいです。ああそうですか。なんか面白い人います分かってても、あこいつはっていう。でもまあね、小暮選手は違う意味で、うん、ただ車の話だったら次男選手とか面白いですよね。はい、次男と小暮とここに並ばして喋ってたらもう延々喋ってますから。あでもやっぱあとはあれですけど、織戸さんみたいな、はい、なんていうんですか、いろんな知識、うん、いろんな知識っていうか大体間違ってるんですけどね、あの言葉が、なんていうの、あの人こ長嶋さんみたいな感じなんだよ、はい、織戸さんって。そうですね、あの 聞いたことをそのままこう伝えちゃう、まあ、そのメールしてもですね、うん、お伺いのメールしてるんですけど、うん、ありがとうって返ってくるんですよ。あ答えはみたいな。そうですよね。あだからちょっとね、ああいうところはちょっと直した方がいいかなと思うんですけど、だから次候補言ってくれれば。来年のバンドのドライバーですか。ドライバーはあ小暮選手、さっきね小暮選手、違いますよ小暮選手。いやいやいや、だから次サードって聞いてみます。サードで、サードだってさっき、うん、ちなみに午前中、うん、
バンドに乗って来年乗るだろうと思うドライバーって言って手を挙げてもらったんですよ。そしたら関口選手は誰もいなかったし、坪井選手もいなかった、山下選手もいなかった。山下選手1人2人いましたね。あ、いました、うん、あ、そうだね、坪井選手もいましたね、うん、ちょっと1人2人、うん、で、宮田選手も全然いませんでした。バンドに乗ると思うの誰がと言った時には一番怖かったのは原坊でした、ね、原坊って言ったから原坊は全然1人、1人でした。いや、知ってる人が1人だったんですよ原坊ね。知りません原さん。知らないですよ。すいません、お父さんの時代に乗ってたドライバー。知らない知らない。もう時代だって僕の親父が、え、僕の親父がやってるレースを見に行ったことある人ってどんぐらいいます？すっごい、ああすごい、高田ドームにね、鈴鹿でホイール投げに行った時にいますよね。知ってます？高田ドームと、はい、ね、ヘアピンでセリカがぶつかったんですよ、松田浩二が。そしたら、今じゃありえないですよ、レース中ですよ、ホイールを。しかもメインスポンサーのホイール、黄色い、その高田ドームのピットまで行ってホイールだバーコーンで、中のパーテーションとかバーンとバタンって倒れて、でパーテーションバーンって蹴って行ってーみたいな、ピット戻ってきて、おいマサーちょっとホイール取ってこいってプロモーションですよ。あのホイールは壊れずに買ってくるけど、自分の周りは晴れてるというね。ウエンツのホイールは投げても大丈夫と。投げないでしょ、ホイール。メインスポンサー。んで、もうさ、ぶつかってうちの車帰ってきて、高田ドームの車も直すのに帰ってきて、そんなことなんです。すいません、みたいな。まだ、新人の僕が。あそこに置いたらホイール、うちのなんですか、みんな知ってるわけですよ。お前の親父が投げたんだろう、みたいな。すいません、とか言って。で、誰もこう、いないから、あっ、と思って、金井さんが、金石勝友さんが、すいませんって言ったら、して戻ったら親父アイスクリーム食べて、殺したのかな思い出ですか。今じゃ GTA の社長ですよ。うん、でもね、その時のから知ってるんですか。長いっすね、すごい、うん、でもね、やっぱ熱かったですよ。僕の親父はやっぱ今じゃスポーツマンシップって言ってルールを自分で決めてますけど、誰よりもスポーツマンシップじゃなかったです。ずるいですよ、2階から水をかけてきたり。そうですね、優勝してね、あ、こんなバケツちゃいますからね。あの、いわゆるでかい、あの、なんていうんですか、業務用の。そうですね、あの、ゴミ箱のでっかいやつ、でかいやつで水かけてきます。そうですね、だいたいこう優勝した時にみんなこうやってインタビューでこうやってまあ、Jスポーツとかってこうやって話すじゃないですか。その、スゴーとかだと2階があるんですよ。で、わざわざその2階に、じいさんとかポールとかジュイさんが勝った時にバーって2階に行って、そのまんま、もうずっと永遠と水を溜めたやつをバシャーって言って、あれがね、今テレビ回ってたらね、ぐちゃぐちゃですよね。マイクから何か、全部アウトですからね。あれね、はい、そう。だから何でもありって言ったら変ですけど、まあ時代ですね。許された。楽しかったです。いや、今はだからそんなことはできないですよね。だってインタビュー受けながらね、周りの殺気を感じてる若いドライバーいます？僕らも、いやいや、だからあのハッピーバースデーのケーキ持ってきた時にみんながキョロキョロやっぱしちゃうんじゃないですか。あれのもっと緊張感があるバージョンですよ。坂東さんはどこにいる土屋さんはどこにいるって、2人だけはとりあえず探さないと何されるかわからないので。時代ですよね。だからね、まあ、来年腹棒としてて腹棒じゃないですよ。でもやっぱりそうやってね、親父がやってた時からこうやって歴史ある。もうウェッツさんと、ウェッツさんカラーでね、ウェッツさんカラーって言って、ウェッツスポーツカラーで、1998年からやってて、あともうちょっと200戦なんですよ、うん、すごい、はい。で、一番長いのが今もう元々レイブリックだったんですよ、うん、レイブリックがなくなって次カルソニック、うん、で、うちデンソーなんですよ。デンソーさんがちょっとデンソーカラーじゃない時があって、レイブリックはあれですからね、あの社名が変わっただけ。そうですね、ブランド名が変わっただけでね、元々スカラレーなんですけどね。だからでもその3社だけがずーっとスーパー GT だよ、うん、だから逆に言うとあのウェッツ の, あの衣装を買ったらお得ですよ。ずっと着れる。そう、ずっと着れる。300、500、もしかしたらまた300とか500とかね、うん、こうなっちゃうかもしれないですけど、でもずーっとこう切れますから。そうでしたね、300クラスでも。そう、300クラスだったんですよ、最初ですね、はい。で、調子乗って500になっちゃったんですよ、あの時
けど、でもそうしないと獣医さんに会ってなかったです、うん、だってね、300だって乗る気は絶対なかったし、乗る機会がね、なかったです、うん、だからそう考えると今のね、だからそう思うとやっぱ歴史ってすごいなと思いますよ。でいろんな人にこうフューチャーしながらいろんなことをもう少し知りたい。さっきの小栗選手のプライベートじゃないけど、もっといろんな選手でこんな選手なんですよ、こうなんですよとか。だって関口とかの話してても全然なんかこう、なんていうんですか、トンチンカンすぎてなんか勉強にもなんないですよね。あと国本とかもうちょっとしっかりしてくれれば。今悪口ですか。悪口じゃないですよ、うん、でもリトモ選手はすごい、頭もいいし、発言もすごいし。でも来年違うチームにもし行った場合は悪口に変わりますから、ね、9割ぐらい行っちゃうでしょうね。どうなんでしょうね、来年。まあその辺はね、皆さんも楽しみにしていただいて、うん、でもなんかね、ストーブリーグの話っていつぐらいから聞きます？僕あんまり聞かないです。聞かない？嫌じゃないですか。なんで？自分のチームだって。いや聞かないです。だって誰がドライバーになるのっていうのはいいの別に、うん、聞かないです。もうあの監督としての意見はないの？だからその中でどうするかって聞かれたら言うかもしれませんけど、できるだけ僕には言わないって。じゃ決まったらはいって言われて、うん、嫌じゃないですか。なんで？今の気持ちも分かる。ビッグボスと呼べよとか言わないの？新しいこんななんか襟立ててさ、やんないの？監督ってやんないの？ハイエース上にこうやってやんないの？まずあの低いレーザービームの練習から。そうですね、やんないですか。それやっぱなんかそうやって監督目立っていかないと、うん、そうですね。僕らめちゃめちゃ言いますよ、このドライバーがいい、あのドライバーがいいって、うん、一回もかなったことないですよ。いやだから僕みんな知り合いじゃないですか。まあ僕だってみんな知り合いですよ。だからなかなかね、だってええとこもあれば悪いとこもあるし、いいタイミングもあれば悪いとこもあるから、なかなか難しくて、だから来た選手の能力をどう最大発揮できるかっていうのと、まあ、次のかもしれません、僕が。はいはい、うん、与えられた環境の中でその人の伸び幅をバーって伸ばしてあげると、うん、自分の、うん、だから選ぶっていうのはね、なかなか難しいですね。じゃあ逆にもう好きに選んでいいですよって言われた時に、うん、お二人選ぶっていうのもじゃあしないの？うん、ないですね、多分。どのドライバーがいいですか、自分でチームオーナーになったら。どのドライバーがいいかですか、うん、この人、この人使っていいよって言われたら、ホンダ、日産、トヨタ関係なくチーム、レーシングチーム、チームみたいな。レーシングチーム、チーム、うん、あー難しいな。小暮選手。いや、そんな接点ないよ、時代的に。ない。うーん、でも、ロニー・クインタレディ。面白そうですね。真面目ですよ、ロニー。うーん、なんか明るくなりそうな感じがしますね。うん、でもずっとパスタですよ、パスタ。他、いないですか？俺なんか逆に、中島和樹なんか接点が全然ないから一回くらい仕事してみたいなとか。うん、でも山本選手とかはなんかちょっと真面目すぎて合わないような気がする。なんかあの人のコメント、茂木の時に1号車と19号車でもう19号車がこういう風に来るって書いて分かってましたみたいな書いてあったんですよ、いっぱい。自分の中で後ろから19号車が来て燃費、確かにその時に僕は無線でアドバイス、じゃ何ができるかって言っても、ドライバーの心理なんて分かんないから。例えばですよ、今だったらあのリトモのことを、じゃあお前7周目にあそこの5コーナーでオーバーテイクするように、今は牽制で相手にかましをこうね、相手のミラーに映るぐらいでうまく燃費走行しながらちょっと走って、7周目ぐらいでタイヤが温まった時にズバッといけ、一発で仕留めろとか、ドライバーのシーンだったら言えたのかもしれないですけど、もう出てった瞬間に頑張れ頼むぞみたいな、もうそれ以外何も言えないですよ。だ そして、まあ、リトモに頑張ってくれたんですけど、結局ね、後で後読みだったらなんか1号車が、まあ、19号車が来ると思いましたみたいな書いてあったから、いやーちょっとあれになると、もうドライバーの感覚を監督も分かってないと、そのアドバイスができない。なんかそういうのはありますよね、やっぱドライバーの監督、ドライバーだからこそ言えることって。レース中はね、やっぱ彼らもいろんなことを考えながら乗ってるから、ああして構成はないんですけど、うん、ないんですけど、レース前に A プラン、B プラン、C プラン、D プランみたいなやつがあって、
で相手がこういう戦い方になった時はこうでっていうのを徹底的に刷り込んでからレースに行く。で走り方的にそれを忘れてるなと思ったらそれをこう思い出させるようなことを言うだけで、レース中あんまりなんかああだこうだって言わない。昔よくありましたね、一生懸命走ってる選手に向かってプッシュプッシュっていう人いたじゃないですか。いない、言わない。いやだってプッシュしてる人にプッシュプッシュって。いやいやいや、そう、それでタイム上がってたらそれまで何してたんよっていう話。俺は言うよそれはプッシュプッシュも言うし、それはもうテレビに意識してる。お前テレビ映ってるぞーって言ってそしたら栗本が抜いてるでしょ、かっこいいっしょ今の俺ってそうだよ、お前のアウトからいたな、かっこいいなっていうとこ、俺のとこカットされてた。近藤正彦方式ですね。近藤正彦、ああそうかもしれないですね、だから、でもそういう風にね、テレビもそうだし、あの無線がね聞けるようになれば俺レースって面白いと思うんですよ。もちろんね、アプリでね前者のやつポンポンポンって聞けるようになったら面白いですよね。ピットの時間とかも気になってます。あ、ピットの時間って何、それぞれピットに入った時にどれぐらいかかっているか、うん、あのタイムがね。そうです、そうですね、まあ今それ命ですから、うん、そういう意味ですよね。でまたそのピット時間が分かれば燃費も計算できてきて、何周目に入れてって分かり出すと、もう乱数量必要になってくるんですよね。まあでもそうやってこう楽しんでもらえた方が良くないですか。うん、だからあのね、コアなそういうことを知りたい、あの例えば将棋とかね、囲碁好きな方々がレース見てくれてたら、多分その領域に入っていったらもう楽しくてしょうがなくて、多分そんなことまでやってんのっていうことを分かってもらいたいなっていう気持ちもありながら、でもライトなファンの方々にはそこまで押し付ける必要ないな、ただ単にもう全開で行きながらぶつかったのいつ打ったのとかっていうところでもいいなと思うので、だからそういう意味ではスーパー GT 人気ありますけど、いろんな層の方々に対して飽きさせないようなものがそこにあるような気がする。もう時代とともに本当にね、今の戦略やばいですよ。でこれもねやっぱりそんな86ですね、赤の86でお越しの方おられますか。あれピピピピピピピです。多分隣の車が来たんであれなんですよだから本当にあのホンダがね F1 やっておられてて、 F1 の戦略がやっぱ緻密でしょ。だからそれをねもう完全スーパー GT に持ち込んでこられてるので、それに対して日産側、トヨタ側も合わせてきてるっていうのがあるので、今もうほんとそのレース中頭から煙出るようなことで、またレース中なんて考えられないじゃないですか。そしたら事前にそれをどれだけ用意するかっていうのをね、もうみんなに見せたいです。もう超地味なことをやってんすか。やりますよ自分で。はい、計算してあれして作ってもらって、Excel 作ってもらって、こここういうこういうデータ知りたいからこういう Excel 作ってくれって言ってね、へえ、もうすごいですよ。え、それは何、ワークオーズの時から。そう、ワークオーズの時は阿部がやってくれるんです。やってくれてますね。で阿部やってくれるんですけど、阿部が阿部の中で悩んだり運動するときにこうした方がいいんじゃないのっていう仕事をしてましたですけど、今はもう一から全部みんなにこうしないああしないって言ってみんなをどうやってもらってる。今だからこれはあれなんですよ、監督じゃないじゃないですか。トークショーないでしょ、うん、今、うん、だからできてるんですよ。あ、うん、だからワーフォーズの時なんかでも多分その領域に時間さえあったら入っていったんかもしれませんけど、うん、今もうずっとスーパー GT のウィーク中ドライバーと接してますし、エンジニアと接してるし、僕なんてもエンジニアでもずっといますから、それができてますけど、これだから、ね、早くその仕組みをチームの全体ができるようになってもらわないと、うん、トークショー再開したらそうですよね、はい、だからブリヂストンのトークショーはあって、うん、TCR 監督トークショーもあったら、はい、ね、そうなんですよ。だから早くそれをね確立したいなと思うんですよね。いやもうそういうのを作る偉いやつもおるんですよ。偉いやつもおるんですけど、それを何をどういう風な意味合いでどう作るかっていうのは、それを作れるシステムを作れる人間は分からへんわけですよ。なるほどね。だからそれを当てはめていって説明しないといけないので、そこは難しいです。ああ、まあでもそれはね、時間が解決してくれるんじゃないですか、はい、でも監督トークショーは去年1回やったんでしたっけ。去年はリモートでやったんでしたっけ。あ、今年1回モテキでやったんでしたっけ。リモートで富士もやりましたですね。ああ、あれで今年からトラがいるんですよね。そうですね、トラを呼んだんですけど、はい、トラはどんな感じの設定持ってるんですか。なんかリトモの育ての親。そうですね、リトモがもう子供の時からトラのところでレースしてましたですから、はい、リトモの最初の
師匠というのは高木トラのつけなんですよ。ずっとって言ってました。未だに怖いって言って、だからトラさんだけはちょっと嫌なんですってずっと言ってる。まあトラはね、カード界ではうるさいので。あ、そうなんですか。もう超うるさい、超怖い。あそういうスパルタ、スパルタ的なところがありますね。でもあの監督トークショーとかだったら全然喋んないじゃないですか。あんまりこう喋るのは得意な方じゃない。あ、まあ、過去の名言聞かれてても分かると思うんですけど、はい、ね、フォーミュラ日本 F3000、はい、鈴鹿の最終戦ですね。開幕戦だから持ち合わせましたですけど、トップを走る中野慎二に試験のブレーキングで追突して、ね、両者ともリタイアになりながら帰ってくる高木虎之助にどうしましたかってリポーターがマイク向けたら、前のペース遅すぎって怒ってるんですよ。まあでも追突なんですね。そうだったんじゃないですか、はい、だから追突をそういうふうに。まあもちろん中野慎二がもうちょっとのブレーキ奥まで行ってたら当たらなかったことは確かなんですけど、前に優先権があるの で、うん、でそれ終わりで次の日から月曜日から木曜日ぐらいまで SRS のスクールですよ、うんうんうん、ね、SRS のスクールで、ね、トラが SRSF フォーミュラースクールの講師、中野慎二さんがカートの講師でもね、夜は一緒に過ごさなあかんわけですよ。ご飯も二人呼んできて、うんうん、こ手がして握手しに言って握手させました。あ、仲介役、もう子供かっていうの。でも今仲悪いでしょ。いや、仲悪いことはないんちゃいますか。でも接点はないかもしれません。あ、はい、あ、そうか、そうか、うん、まあ、全然違いますもんね。中野慎さんは F1 の、ね、はい、解説とかで。でもトラはもう僕らの時代のもう本当スピードキングで、うん、もうかっこよかったし、古いファンの方覚えておられると思いますけれど、スーパー GT って今結構人気あるじゃないですか。フォーミュラ日本あのぐらいの人入ってたんですよ一時期。全てが、ね、ピアと中島悟さんと高木虎之介の旗で埋め付けされてまして、で彼はもうあのトイレも行けないんですね、ファンに囲まれて。だから中木島企画のピットの中に虎専用のレンタルのトイレがありました。そのぐらいの時代があったんですよ。でそこから F1 行って、で帰ってきてまたね、怒涛の8連勝とかやってチャンピオン決めてましたですけど、うーん、高木虎之介はね、僕らの時代の今はその面影はねないですけど、ないよな。まあでもなんかあのカートであのまた来年からヤマハですごい体勢でやるっていう、うん、あ、そうなんですか、はい、だいぶ力を入れて、若手育成に力を入れてやるって言ってました、うん、そこはいいですね。まあでもコロナ禍の状況の中でレースクイーンさんとかって大丈夫だったんですか、仕事とか。そうです、コロナ禍って。レースクイーンとしても今年は来れてるけど、どうでした。いや、去年が本当にあの2000とかしか、あの交代番組だったので、はいはい、2000しか行ってなくて、で今年はもう全然行かせていただいてるんですけど、うん、ステージだったりとか、あのピットワークとかそういうのがないので、一応ちょっと行って楽しませていただいてっていう感じです。レースを。そっか、サーキット行ってもね、はい、そうなんですよ、ファンサービスが全然できないので、皆さんの前に現ることがあまりないというか。はい、まえちゃんはどうでした、コロナ禍の。 何かハマったものあります。韓国ドラマばっかり見てましたね。あ、いるでしょうね。ずっとネットフリックスです。ずっとでしょうね。いっぱいこうね、冬のそうなんだ。そうですね、あふれるんですよ。やってないでしょ、その愛の不時着ですよ。愛の不時着ね、はい、知ってます。イテオンもちろんですよ。イテオンクラス、イテオンクラスです。何クラスかわかんないでしょ。300クラスみたいなもんですよ。それイテオンクラスで何馬力ぐらいですか。それ300クラスですよ。やっぱネットフリックスで、ネットフリックス見てましたね。あ、はい、あ、まあ、でもどうでした、あのコロナ禍の状況で。いや、時間がいましたね。あ、なんかやっぱり不思議な気持ちでした。もうほんと毎日忙しくさせていただいてたので、うん、あ、でも忙しかったですか。いやいや違うんですよ、それまで。ああ、はいはいはい。だからコロナイベントとかもなかったですもんね。だから e スポーツやったりとかね。ああ、そうですね、うん、チャンネル11が久々にこう、ね、そうですね、仲間たちに出会ったり、はい、彼らといろんなこと立ち上げたりとかっていうことをやってましたですね。あと86レースね、だいぶこう台数増やして、うん、新なんか今までも巨大化して、はい、4大体制でね、すごく。あ、僕なんかも、面接とか、うん、逆にリモートとかで、社員ね、はい、あのレーシングプロジェクトバンドとバンド紹介でリモートでやったりとかで、ちょうど
緊急事態宣言が明けて、じゃあリモート終わって対面でやりますって言って、7月9月かだったかな、ちょうどだから広島から大学生が面接しに行きますとか、その前まではやっぱリモートでやった人はまあインターンシップでちょっと体験したいですとか、まあ、大学生最近多いんですよ、やっぱその就活が若い子は若い子いっぱいいるんですよ、ね、で広島から来てみたいな、で広島からわざわざ交通費2万円近くかけてね、町田まで来て、で聞いたんですよ、なんでレーシングプロジェクトバンドを入ろうと思ってるんですかって言ったら、いやー岡山のレースでそのちょうどね、僕ら袋を配るじゃないですか、でいろんなそのピットウォークとかで、まあ、いろんなもの配ってる中で坂東さんのチームが一番優しく袋を配ってました。まあ、それで多分ね、僕のスポンサーだと思うんですよ、配ってるのは僕のチームじゃない、多分笹沼さんという方だと思うんですけど、で配っててすごい対応が良かったです。で僕がそのね、あこんなね、レースを見に来てこんな気持ちになれるんだ、じゃあいつかは逆の立場になりたいと、だから坂東さんのところをに入りたいと思って広島から来ましたって言って、はあ、そうなんだ、じゃあ分かったと思って、もう大学生だし、まあじゃあ分かった、じゃあお前を合格にしてあげようかって、来年4月からもうその場でね、もうあえて合格、じゃあお前を来年4月から入社いいよ、直感で直感で、うん、したら、いやすいませんと、うん、実はもう面接しに来たんですけども、実は坂東さん一つ言わないといけないことがありまして、え何何って言って、いや実はうちの母がですね、昨日東京に面接しに行くと伝えたら、どこに面接しに行くんだと、でいやレーシングプロジェクトバンドで、レースやってる会社なんだと、いやそんな、ね、レースやってる会社なんかよりも地元の会社に働きなさいって言われたんだと、だそう思って坂東さんのホームページをちょっと申し訳ないんですけど母親に見せたんです、爆走坂東組って書いてあったあんたね、レースって言ったって、この会社はレースじゃない組って書いてあるじゃない、騙されてるんです、東京は危ないと、しかもこんな暴走族みたいなね、でいやこの人が代表なんですって言って出した写真がサングラスしてるわけですよ、で批判してるわけですよ、あんたね東京は本当に危ないし知ってるって関東連合っていうのがあるらしいよ、それのね一緒にやってるとこじゃないの、だから面接しに行くのも反対だって、一応今日は母親の反対をね押し切って来たんで、ちょっと実は坂東さんに合格をもらっても実はまだか母親から合格もらってないですで、そうかって言って、じゃあ分かった、とりあえず他の面接の人もいるから、じゃあ10月末にとりあえずメールくれって、待ってるって、そしたら10月末にメール来ました、大変申し訳ありません、地元のクリーニング屋さんで働くことになりましたまた岡山で会えることをぜひ頑張ってください、逆にこっちがいいって言ったのに断られて、なんかどんな気分なんだよお前直感でいいって言ったら俺が恥ずかしいじゃないかと思って、それからですね、まあその以前にもちょうどね市議会議員とか市役所と僕町田市を盛り上げるって言って結構いろいろやってるんですよ、で子供たちに、レーシングカーに乗ってもらいたいって言って LC を町田の市役所に展示するっていうのを やろうと思って市議会議員さんが見に来て、で町田市に置こうとしたら、爆走坂東組っていうのをちょっと剥がしてくれと、それちょっと良くないと、でその時にファンクラブの人たちにも爆走坂東組やめますと、それいけ坂東ちゃんとかに変えますと、それからハッシュタグそれいけ坂東ちゃんっていうのがこう一時期流行って、そうだったんですね、そうです、爆走坂東組だとちょっとねやっぱ何ていうんですかね、反社と思ってる人がいっぱいですよ、ギリギリレクサスブランドの時はねくぐり抜けましたけどね、そうそうそう、ね、だから皆さんね、お気づきの方いるかもしれないですけど、例えば日置とかこう日の丸とかのやつはウエッツさんのロゴの時はそういうの入ってないですよ、爆走の坂東組ってギリギリそれいいかなと思って貼ってるんですけど、逆にちょっとこれはっていうのを練習させる時は坂東しか入ってないです、ウエッツって入ってないですよ、やっぱ上場してる企業さんで、だからそれこそちょっとそろそろ爆走坂東組からそれいき坂東ちゃんに変えようかなと思ってて全部消しましょうか、消さないですよ、なんですか、なんでそんな消しましょうかいやいやいや、そういうそれだからこそ買ってくれる人もいるかもしれないじゃないですか、どうですか、イメージあんまり来ない、いや正直2010年の時はちょっと怖いチームに決まってしまったなっていうのは本当に思っ
くなりました。そうでしょ、コントローラーの人もハルク・ホーガンみたいな感じですもんね。そうですね、ちょっと怖いなと思ってますね。あれで一番言ったらもうハルク・ホーガンですよ。やっぱそういうイメージでした。若干そうですね、ちょうどあの500円上がりたての時だったんで。ああそうだ、そうなんです。だからまだやっぱ爆走バンド組ってちょっと怖いな。しかもあの男性が多いんですよね、圧倒的に。で男っていう感じなので、ちょっと怖いな怖いなっていうのは本当に正直ありました。ああ、うん、やっぱそのやっぱ組ってついてるのがあれ、僕がつけたわけじゃないですよ、お父さんがやったんですよ。しかもあの爆走バンド娘っていう風に、はい、あのレースクイーンの子たちが言われてたので、爆走バンド娘えみたいなのをミキちゃんとかあのその当時のレースクイーンの子たちと、なんかちょっとあのヤンキーみたいじゃないうちらみたいな感じで言ってました。今だったらよかったですね、トーマンとかのちょっとヤンキー漫画が流行ってるから。ちょっとあの時は結構反社の前ですもんね、本物ですもんね。でも最近ないんですね。え、それあります？バンド組って。いや、ウェッツって入ってるのなるべくなくしてるんですよ。ないんですか、うん、ありますよ、ありますけど、でも結構売れるのは売れるんですよ。それはい、でもあれもね、ちむちゃんなんかは知ってました、爆走バンド組って。うん、そうですね、なんかもう最初渋いなとかかっこいいなって思ってました。そういう感じでした私は最初。はい、今は変わんない。いや今も変わらず。だからいやもっとすごい。そういえば上りもないね最近ね。あ、上りはだから今もうウェッツだから、僕のチーム自身はもうウェッツウィズバンドみたいになってるんで、バンドっていうのは別に表に出さなくても、うん、でやっぱここに爆走バンド組って入ってるのあるじゃないですか、感じで。あれをね、そうあれをやっぱ何着もレースの時、金土日ってファンの人来て、うん、月曜日に干すじゃないですか、うんうん、あれが外で干せないから室内干しだってよく聞くんですよ。でしかも生地が厚くて乾かないと。それはあれですか、やっぱ着てしまうとやっぱり手首がこうやって動きやすくなってくるんですか。そんなことない、なんでコール切らないから。いやでもね、あれ爆走バンド組みたいな、やっぱ感じで。オートサロンの時はやっぱ感じなんで、めちゃめちゃ外国人そうですね、うん、なかなかね。でもあのキャラクターをね、いつまでやっていくかなって、これ悩みなこと。え、まいちゃん的にはもうそろそろやめた方がいい。いや、かっこいいですよ、かっこいいんですけど、うん、そうですね、ちょっと消しましょうか。なんすか、なんか消しましょうか、布張りましょうか。え、でもな、ほら、エヴァンゲリオンだってさ、爆走とかさ、なんかこう書いてあるでしょ。暴走とか。暴走とかさ、同じやん。組が多分良くないと思うんですけど、爆走バンドまでだったら全然 OK だと思います。組が多分お母さん世代は組みたいな。そうだよね、だって面接断られちゃってくらいだからね。本当になんで断られたんだよと思って。これ、ね、でお母さんはやっぱりその東京に行ってサングラスかけてる社長さんの下で一人息子をね働かせたくないと。だからね、そうやってコロナ禍の状況でもねすごい悩みました。うん、でも若い子事務所行ったら生き生き働いてんのにな。あ、そうだからあれのイメージだけどな。ああ、ね、そうなんですよね。あとお父さんね、うん、でもそれで去年今年もね新人2人入れたんですよ、新しいマネージャーとあと新しい新入社員と。で新しい新入社員はあの Z さんさんの社庫端で結構行かずに。でもう一人のマネージャーは山梨からあの高校1年生の時から手伝ってくれてるマネージャーを入れて、まあ若い人たちがね入ってくるんだったらって。でその19歳の子は1年専門学校行ってで入社したんです。それこそ一緒に写真撮ってた、うん、うちので。まあ面接の時もいやもう僕はもうバンドさんが好きなんでバンドの紹介で働かせてください、お母さんお父さんが俺とさんのファンなんでみたいな。でも本当に車が好きで車業界で働きたいんですって分かったんです。お前何ができるんだって言って、いやー何ができるかって言っても何ができるかも自分ではまだ分かりませんみたいな。結構いちょっとね、なんていうんですかね、変わってるやつ。じゃあお前まず掃除かしろって。じゃあいろいろ掃除して、じゃあお前まずここ床掃除して、でほら蛍光灯これ新しいのに変えてこう切れてるだろうって。じゃああとこれやってこれやってって全部やったやつ書かせて、したら社長とかすいません蛍光灯がちょっと交換したんですけどなんかつかないです。何？って言ったら見たんですよ、そいつ外すじゃないですか、新品持つんですけどまた外したやつつけてるんですよ。おいっつって、これ古いついてるぞ、所長本当です。あれ写真撮ったやつ、
ほんで社長で LINE が送られてきて、社長今から美容院に行くんですけど髪の色染めていいですかって、いいですって言って一応入れてる、で一応こんな感じですって言って来たのはもうなんて山田孝之みたいな感じでちょっとかっこいい感じだったんですよ。そして出来上がった写真がなんか志村けんのあのコントで爆発してみたいな、なんかなんて言うんだろう、あのすごい髪型アフロだアフロアフロみたいな、はい、全然違うのに出来上がってきて、社長金髪なんですけどお母さんがこれでいいかって聞いてるんです、社長に聞けって言って一応僕の写真送りますとかって送られてきて、もう黒に戻せとは言えないわけですよ。だまあいいよって言って、そんなやつが入社してきまして、今後は不安でしょうがないですよ。関口と一緒じゃないですか、金髪の色とか黒とかでもあの話して。いやいや、関口はあいつはちょっと違うんですよ。鈴鹿の時に2007年の時に金髪で、その前に関谷さんに怒られたので、お前金髪やめろって言って、ふざけんじゃねえぞって言って、あの時は逆にやめろって言ってたんですよ。ヤマケンみたいにしろとかじゃなくて、やめろって言って、お前鈴鹿のどっかどこへ行ってこいって言って、次の日来たら銀色だったんですよ。ちょっと分かりやすく説明してあげないと。いや金って銀と思うじゃないですか。金髪がダメやったんでしょ。だから金やめろって言って金ですよ、鈴鹿の都会で。いやあいつその時あの金色のネックレスしてて、はい、ちょっと太めのやつです。そんでなんかランニングみたいな、いやすいません都会ここしかやってなかったっすよみたいな、そうじゃないと関谷さんに怒られてしまうから。あれはねね、どうですかね、まあだから当番しましたね、その分ね。まあ、でも今じゃトムスですから、はい、でもそれこそ2000僕らと一緒にやってる15年に観覧車に気づいたぐらいですから、はい、多分彼はねちょっともうダメでしょうね多分。普通ね、いやだってレーサー以外働けないでしょ。働けると思います。時間には遅刻するわ、舌打ちはするわ、ね、あの舌打ちは気づいてないですよ、ね、大丈夫ですか、うん、したねって言ったら、人のしっそんで、なんですか、何あの、もうほぼなんていうんですか、あんな格好してるあいつ、格闘家みたいな感じ で、ね、入場してきましたよね。そうですね、好きです、ね、ピチピチのスウェットに、なんか金色の靴に、なんかラジカセみたいなの持ってる感じですもんね。で、カップラーメンくださいみたいな、アスリートじゃないじゃないですか、あれじゃ鍛えてはいるんですけど、もうちょっと DHG エグザイル DHG LDH、ね、それポイの好きですね、ああデザインね。で大体言うんですよ、マッサーとお父さんに頼んで K-1 とかライジンみたいな入場で僕らをスポットに当ててあのレーシングドライバー入場させてくださいって言うんですけど、どこで入場してくるんだよ。車乗り込んでるわけじゃないですか。いやだからあのあれ選手紹介のやつ今あるじゃないですか。あのみんなこう旗持ったり、はい、あのね、からし連合やってる、はい、あの佐賀選手だけ頑張ってるやつです。だから佐賀選手、ある中であいつの関口だけこうやって、うん、やりたいです入ってくるんですか、はくとほかじゃないですか。ヒップホップでやりたいです。あの金髪で、胸こうやって叩いてやりたいです。いや、やってるかもしれない。あいつだから物の頼み方もだからちょっといやそこじゃないでしょみたいな、なんかもうちょっとだからね今後が心配ですよ。だから彼ももうレーシングドライバー以外は多分できないと思います。国本も何もできないですよね多分ね。いや結構できるんですよ。そう、うん、できるんですよ。そういうところに行くと本当ですか。そうじゃないとね、あんな走り方できないって。走りと僕は走りできないですけど彼らよりかしっかりしてると思う。まあでもそれはね多分必要に迫られたらできますと思いますよ。ああ、まあ、だからそういうの考えるとこうね、モータースポーツっていろんなチームだからドライバーファーストってあるんですけど、やっぱチームが色濃くやっていかないとダメだと思うんですよ。トムスはこんなチーム、だから野球と同じですよ。ドラゴンズの誰々、巨人の誰々、だからチームがないと。だから SF は例えばゼッケン言っても分かんないでしょ、5番って言っても分かんないでしょ、うん、GT だって分かるでしょ。5番ちょっと分かんないです。マハゴまあまあ3番でも500だったら分かりますよね、うん、12って言ったら分かるじゃないですか。星野さんですよね。じゃあ、SF の12って分かんないじゃないですか。セルモ違いますけどね。え、11、12ってセルモちゃう。セルモは違う、俺の時代だ。そうですね、うん、俺の時代やってバテさんで、バテさん塩の木ヘッドマーぐらい古いんですよ、うんうんうん、いやでも、チームがもう分かんないんですよ、うん、ドライバーが分かっても誰が何号車って。で、僕らは例えば
うわ38来たわとか、うわ37来たわとか、 GT500 のチーム内でゼッケンで呼ぶんですよ、うん、でそれが SF にはないと思うんですよ。だからチームをもっと確立しながらドライバーをこう当てはめていけば、まあ楽天の誰々ね、中日の誰々みたいになるじゃないですか。だからチーム自身がバンって、だから GT の方がその分こうなんかチームが確立されてるかなと、まあ、ファンの方々に応援してもらいやすいようないろいろな特色がありますよね。そうですよね。だからなんかそういう部分では まだまだそのいろんなところでこうやりがいはあるかな。どうですかチームちゃん的にも、いろんなカテゴリー見てるでしょ。はい、いろいろと、はい、何 F1 も見てるんですか。 F1 も見ています。角田くん、はい、角田くん、角田くん、はい、知ってます。はい、もちろん、はい、角田くんはF4 乗ってましたよね、うん、GT の前座で走ってたんですよ、うんうん、すごいですよね。でも彼はその時16歳で、はい、爆走バンドの T シャツくださいって僕とか聞きました。でサインありました。そうそうそう、バンドの隣の、はい、町で、うん、彼のヘルメットを塗ってるのが僕の知り合いで、だから16歳ぐらいには爆走バンドに行けるのかなと思って、ちょっと原付を改造したヤンキーとか。まだ行こうと思ってる。新入社員来ないですよ。そうですよ、ね、若手が。そうですよね、悩んでますよね。いいですけどね、まやちゃん面接とかさ、はい、タンクトップにした方がいいと思います。何ですか。肩から切って。何。いや、T シャツ。面接ってあれでしょ、はい、レースクイーンだってさ面接されるじゃないですか、はい、そうですね、オーディション受けましたね、たくさん。ああいう時ってどんな感じなんですか。やっぱこういろんなチームとかあるじゃないですか。そうですね。えチームの人がいる場合もあるの。チームの人もいますし、代理店の方もいますし、それこそコントローラーさんもいたりもしますね。だから見られるんですか。出るよ。もう何でしょうね、6人ぐらいその先方の方がいらっしゃって、そこの前に1人とか2人とかで結構、あそうですね結構こう圧迫面接に近いような本当にもう緊張する感じのオーディションとかもたくさんありますし、なんか受けて、でちょっと待っててくださいと、1回1次試験皆さん受けました。で数分後に黒板に書かれるんですよ、番号を。高校受験みたいな感じで12345って、ここに番号がある方は二次試験に行けます、ない人はもう今すぐ荷物を持って帰ってください、お疲れ様でしたって言われるようなオーディションもありました。もう気まずい気まずい。知ってる子がたくさんいるので。あれ K-1 でしたっけ、やってたの。あライジンやってましたね。あその時もそんな感じですか。K-1 は若干そんな感じでした。ライジンはオーディションでまたバラバラだったのでちょっと違いましたけど、なんかいろんなオーディションの形があるよね。そうですね、かなりメンタルもメンタルやられてるね。でも自分で決まって断ったこともあります。これはなんか企業イメージと違うなみたいな、そういうのない。決まったらもうそこに。はい。でもまやちゃんは断りかけたことあるよね、2010年断りかけられたのはアンバサダーの時ですよ。アンバサダーの時は断りかけた。どうしてもお願いします、お願いします。今さんさん、バンドバンド組が。まあでも一回入ると、あ逆の意味でこうあったかいチームだったんだな。一回入ると出れなくなるんですよ、ね、逆の意味で。一回入ると出れなくなるんですよ、ね、一回入るともうずっと面倒を見てくれる、いいチームに出会えたなと思って。みんな応援してくれてますよ、ね、本当ありがたいです。なかなかないですね。まあそうです。でもそうやってこういろんな人とのね巡り合わせで、はい、と面接とかもそうなんですけど、やっぱこうね人と人とっていうのはなかなか。え、ジュイさんの会社って社員いるんですか。いないです。一人。はい。え、じゃあなんか来たりしないですか。入れてください、弟子入りとか。いや、いてもあんまり。え、ちなみに自分がその社会人の時あったじゃないですか。はい。その時は自分で面接したいって言ったんですか。はい。あ、それがじゃあ初めての面接。面接はいっぱいしたことあるんです。そうなんですか。はい。何や。まあ普通ですよ。僕普通の社会人でした。普通に。普通に社会人です。車屋さん以外でも働いてた。バイトもしてましたし、もう普通に就職もしましたし。何。営業もやりましたし。何やった。飲食もやったことあります。そうなんですか。ガソリンスタンドもありますし、あと何ある？車屋さんですよね。へえ。ディーラーですよね。ですから20。
26までは鈴木の営業なんですよ。あ、25まで、はい、あで、それまでどうも、じゃあ F3 のギリギリぐらいまで。じゃあこれは良かったっていうバイトなんですか。大阪の MBS っていう、あの放送局の下にスターシップっていうあのカフェがあるんですけど、はい、そこで笑福亭鶴瓶が見れるという。それでバイトしてるんですか、もうカフェで、はい、いらっしゃいませとかできるんですか。その芸能の人、テレビで出てる人みたいなって言って、そこでバイトしてずっと注文とか取ってたんですか。取りに行きましたですよ。ちょっとやってみてください。どんな感じで。いらっしゃいませ。かっこいいじゃないですか。ほんで、注文何しますかみたいな。アイスコーヒー。それはお客さんと一緒なんで、勝手に決めます。今お客さんとコントみたいな感じでやってたんですよ。アイスコーヒーって一人二人でやったんですか。すいません、だからお客様役やっていただいて。いらっしゃいませ。何してなさいますか。アイスコーヒー一つ。タバスコ使われますか。使わないでしょ。そんな、その何、一個一個の注文にそんな何。いやいや、言ったでしょ、大阪なんです。そんな大阪なんです。大阪はそんな絶対じゃないんです。コーヒー頼んでガムシロップ使えますか、クリーム使えますかって言ったら、兄ちゃん普通やなって言われるんです。それは誰ですね、出世せえへんよって言われるんですよ。マジですか。タバスコ使えますかって言ったら、おもろい。なるほど。あ、そう、言われるんで、そういうのがなんかものすごく面白かった。で、鶴瓶さんは毎日見れた。毎日でもないですけど、あいつのバイト入ってる時、はい、それ初見だ、ね、アイドルの方とかね、他はでも、なんかこれは大変だったなって逆に。他大変だった。だってバイトいっぱいあった。僕ね、あの目横で魚売ったことあります、はい、すっごい大変だった、うん、臭くなって手は痛くなるし、はい、鮭とか、うん、なんかトラックから朝バーって鮭が氷の中に出てきて、ガーンガーンっつって、なんかすっげえこうバンバンっつって鮭を叩いて、でカニとガーンガーンっつって氷溶かして、でカニが1杯800円で、あ、じゃあ8000円で売っていいですよって、8000円で売ってるんですよ。で、4500円まで自分で下げていいですって。8000円じゃなく4500円で売ったことにして、8000円もらってすごいがめてた。僕ね、一番はね、4人で飲食やってる時に4人で入ってきたくせにね、はい、カウンターに座り上がるんですよ。これが一番嫌。ポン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 ってしゃぶしゃぶ屋さんやったんですけど、しゃぶしゃぶで4人でしょ。座敷に行ってくれたら土鍋なんです、うん、カウンターは銅の鍋なんです。でしかもカウンターやから1人1個使えるんですよ、しゃぶしゃぶで、ね、銅の鍋ってね。でね、洗剤使ったらあかんんですよ、銅がおかしいんだけど。それを小麦粉と酢となんか混ぜたような、なんかそれでこうやって磨くんですけど、それがなかなかもう落ちない。もうあのちょっとしょうもない話かもしれませんけど、僕の働いてる中で一番辛かったのはしゃぶしゃぶ屋の銅の鍋磨き。なるほど。じゃあもしね、皆さんの家に銅のね鍋持ってる方いたら、多分プロだと思う。いやいや、でも本当にね、あの新品できた銅の鍋が磨きすぎて、要はこの水の表面あるでしょ、あそこのところが一番こうビチャビチャつきよるんですよ。でそこばっかり磨いて、最終的にはそこが破れんねから磨いてる。そうなんですか。そうそうそう。だ、何か化学反応が大きいんですか。いや、だから4人で来てカウンター座るやつはもうそれこそ関口じゃないですけれども、厨房の中からもう舌打ちの嵐ですよ。でもそんな、じゃなかなか苦労してるんですね。いろいろやりました。あでも一番楽しかった時代ですね。もう仕事終わってすぐ遊びに行って、そんなことやってます。でもその時はカードをやってたでしょ。カードを、そうですね、カードを初めてしばらくした頃です。んそこのね、あのしゃぶしゃぶ屋のおばちゃんに250万円借金して。250万円ね、カードのエンジン代。ポンと貸してくれたんですよ。もう嬉しくてね、でも裏切られへんから、鍋嫌やからやめたいんですけど、やめられへんやつってやってましたですね。そんな人に会いに行ったらどうですか。いやいや、何回も行ってますよ。あ、今もあ、ならばやっと必ず行きます。あ、それなら、はい。この間困ってるって言うからちょっとお返ししてきました。マジですか、はい、そういうお店とかみんなに行ってもらったら、はい、めっちゃ終わりじゃないですか。また今度ね、奈良公園の近くですか。はい、奈良公園の近くで、また今度ご案内させていただきます。なんかやっぱなかなか
そういう話って聞けないですか、ね、あとうちの弟がガソリン入れてて、ガソリン屋でバイトしててガソリン入れてて、ガソリン入れてる最中に洗車行きよったからもうガソリンまみれになったっそれ危ない弟まあまあイメージ通りだと思うんですけど、はい、イメージある人いるかどうかってどうかちょっと今もレースから離れてたりますんで。そうですよね、知ってます、じいさんの弟知ってます、元ウェッツ、はい、ウエッツのドライバーです、ね、はい、勝田浩二さんと一緒に乗ってたんです。2回乗ってますからね、ハラボーの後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 ぐらいですね。ハラボーとも乗ってんじゃん。ハラボーとも乗ってましたね、ハラボーご存知ですね、あのハラボーです。知らない、一人しか知らないですよ、あのハラボーですよ、はい、いやでも、そうですね、今格闘家さんなんですよ。今格闘家、真剣に格闘家してますねプロの格闘家と戦ってます。そうですよね、はい、あんまり近づかないようにはしてます。あ、元ウエッツの人だから、はい、元ウエッツのドライバーって結構いいんだよ、知ってる、谷口さんもさ、そうですよね、俺の方ほとんど活躍されてる方って、青木孝之さん、うん、あ、今 GT 5キロの TGR なんでね、あと加藤さんとか、うんうん、だからそう考えると結構いるんですよね。加藤孝さん、加藤、違う加藤孝さん、この年代は知ってるかもしれないけど、なかなかいないです。なんで前ちゃんが一番笑ってんですか。ドライブレコーダーのおじさん一番笑ってる。加藤歌が。違いますから、ドライブレコーダー違います。いやでもね、本当そういうね、ジュシさんのそんなバイトも。僕ねゴルフ場でね、ご本人お会いしまして。加藤歌が。うわっって思ってたら。こんにちは、加藤隆ですってことやられて知ってたんですか、聞いたのこと、握手して感動しましたですよ結構、もうでも、じゃあ車好きなんですかね、もう大好き、僕が一番最初に出会った芸能人は新野真さんなんですけど、誰、あの新野真さんですよ、誰、知らない、誰ですか、それ、あの大阪の構成作家もやられて新野真さん、知らない、知ってる、木田太郎先生の、知らないです、誰、すいません、誰も知らないでしょ、でも加藤隆さんは感動しましたですね。へー、加藤隆さんに覚えられてることがすごいなと思います。いやいや、それはそれもあったんですけど、まあ、手に触れましたしですねだから若干シーンとするじゃないですか。いやいや、もういいんです。え、いやいや、もう時間ですか、もうちょっと高い、いやでも、あ、ね、それこそ、はい、午前中もちょっと話しましたけど、はい、86レース、うん、ね、今年参戦して、はい、どうですか86レースの方は。いやいや、もう本当に楽しくやらせていただいてますね。オールテックさん、あのオールテックですね、僕は、ね、プロクラス参戦させていただいてるんです。それ以外はですね、社員ドライバーですね、もう役員の方とかですね、はい、とにかくモータースポーツを使ってですね、あの楽しい、あのオールテックがあの会社にしようということでですね、やって、まあ、まず役員の方々参戦していただいて、今度はですねオールテックで働きながらレーサー目立つ人って募集してですね、そこでも何人もこう募集が来て、その中でね今日も来ていただいてるんですけど、あちら石森選手、あのオールテックに、え、社員でドライバーの社員になってレースに出てですね、この間あの86レースクラブ1クラスに岡山大会からデビュー、見事デビューしたんですけど、もういきなり上位を走って、この間トカチラウンドではもう表彰台に上がるという。普段はじゃあオールテックで働いてるの。はい、だからオールテックで働きながらオールテックに対して何かね、あのためになるように頑張ってくださいと、その代わりオールテックはあなたの夢を応援しますよというプロジェクトをですね一緒に作ったんですけ ど、 なるほど、そこの今ね、あのプロジェクトのに乗ってるというドライバーでですね。ということはあれ昔のバンド紹介でいうオリゾさんみたいなもんですか。はい、だからあのね、アドバンのちょっと参考は終わったら行ってきていただいて犬飼ってんですか、オールテック。え、いやだから犬飼おう、名前アドバンいいですかアドバンでっていうね、やってますね。またあのぜひあの、ね、あの彼の応援の方もよろしくお願いします。ゼッケン何番。ゼッケン112番。112、はい、で、じいちゃんの、クラブマンクラスエキスパートで、今じゃあ、はい、来週が最終戦、はい、どうですか、じいちゃんから見てその、いやいや、もう優秀やと思います。同じクラス走ったら僕より早いんちゃいますか。はい、でもそれでオールテックの社員ドライバーで、うん、入ってきて、はい、でイベント等でこうオールテックの作品を、はいはい、宣伝して、ファンの方々とね接することによって、モータースポーツをですね選手の立場から、またそれを支えるスポンサーの立場から、いろんな立場から勉強していただいて、今後モータースポーツ盛り上げてほしいなという一台でございます。絶対犬飼った方がいいですね、すっげえでっかいグレート殿下って、はい、オリゾさんみたいに逃がしちゃって、名前はアドバンですね。いやでもね、ぜひね皆さん応援してあげてください。はい、はい、よろしくお願いします。それで、ジュリさんの方は今年どうなんですか、86レース。まあ、楽しませていただきますよ。
いやいや、成績もそうですけど、はい、その皆さんといろいろ、それこそリトモとも戦ってるし、ハンさんとも、はい、ね、谷口さんとも戦ってるわけじゃないですか、はい、どうですか。いや、面白いですね、やっぱり最近プロクラス本当にたくさんの方が出てきてもらったので、なんかこう、乗ってる車は86なんですけれども、横に例えば今回のなんか小暮がいてたり、谷口選手がいたり、オリド選手がいたりするとね、あの頃にパッとこう、あ、戻ります、もうフラッシュバックてて、車が違くても、でね、あの僕なんかとも戦うと彼らもまた違うスイッチが入ってくれたりして、うんうん、なかなか面白くて、でやっぱりそのワンメイクレースでタイヤもどんどん落ちてきますからね、ものすごくレース中ミスをしやすい車状況ではあるんですけれども、それをあの若手には見せてしまっても、ライバルたちには見せたくないっていう意地の張り合いを我々やるんですね。これがなかなか面白くてですね、でもそのガンガンのバトルはするんですけど、絶対もう、こうおじさん同士のバトルは当たらない、もうミラーとか擦るぐらいで、あ、その感覚は昔と同じなんですね。当たらないっていうこともあるし、うまい、何よりも相手を尊敬し信用しながら入っていけますから、それはやっぱりね、なんかもっと車載とかスイッチングでいろんな人の見れたら、うん、はい、じゃあもっと面白いですよね。いや、だからバトル中にもおじさんたちみんな笑ってるんですよね、真剣に戦ってるんですよ、多分心拍180ぐらい上がってると思うんですよ。笑ってます、笑ってるし、ちょっとバーンってあーっていう時も、それ小暮がいたら笑うでしょ。だって小暮はね、もう大爆笑してしまうんですよ、その走りも。はい、この間ですね、僕の前にいてましてですね、あのスタートしてすぐ岡山サーキットなんですけど、アウトウッドっていうところで僕の目の前にいたんですけど、その前の車を抜きに行ってるんで、それにちょっと便乗して僕もその前の車に小暮について抜こうかなと思ったんですけど、小暮が見てた先は前の車の前の車のイン側の車反対分しかないスペースでして、そこに彼はそのまま飛び込むわけですよ。飛び込むんですけど失速するんですね。その後ストレートなんです。そこで小暮がもう大量に抜かれまして僕の後ろに来たんですね。でそこから次あのバックストレートのブレーキングなんですけど、車がだいたいイン側に寄ってきて外側ちょっと開くんですけど、でも車反対分ぐらいのスペースしかなかったんで僕は行かなかったんです。行かなかったんですけど、後ろにいてるはずの小暮が一瞬消えまして、消えた瞬間、次の瞬間この後方でなんか鳥みたいなものがブワーンととてつもないスピード差で行ったんですよ。半分ダートに落ちながら、小暮選手そのブレーキングで車10台分ぐらい抜きまして、あ、うわ、小暮すごいな、もうワクワクするわけですよ。久々に小暮を真横で体感できてると思ってたんですけど、コーナーの立ち上がりで12台ぐらい抜かれてましたです、ね、行ったんだけどダメだった、止まりきれず、僕の後ろにいたはずの小暮が僕の後ろの後ろの後ろにいてましたです、ね、まあでももしかしたらいけたのかもしれないですよね。いやいや、小暮の監督は、あの感覚は後からお前あお前リアロって言ったらいや、ちょっと多分ね、もうちょっと行けたと思いますとかって言ってたね。電子制御も入っちゃうし難しいですよね。いやいや、最高にね、小暮が86レースに今年から来てくれて、ものすごく、ましてやホンダのね、スピードキングじゃないですか。今ランボルギーニ乗ってね、88号車それが来てくれるってね、やっぱりトヨタ系の選手とかね、やっぱりチューニング系の選手はそこにいますけど、どうしてもね、他のメーカーで活躍した選手っていなくて、それが来てくれる。あいつでもこのフェイスマスクかぶったってね、ヘルメットかぶってここに全部出てるんですよね。そうそうそう、あの全部こう降りてきちゃってですね、でなんか顎のところがなんかこう、なんていうんですか、ちょっと出ちゃってるじゃないですか。出ちゃってますね。でそれが、これおかしいんじゃないのって言って写真撮ったやつをツイッターの中に上げたんですよ。そしたら、新井ヘルメットのオフィシャルの人がリツイートしてくれて、あの正しいヘルメットの被り方って言ってちゃんとした小暮選手じゃないんですけど、それがこうなってて、やばい、これはだって絶対変ですよね。なんかタルタルタルってなってて絶対なんか閉まってないですもんね。小暮選手はね、ちょっと大きいんですよ。何がですか？膨大が、ああ中が、はい、あの我々が被る膨大があって、であと中のサイズを頭に合わすんですけど、小暮選手はね、一つ大きいですね。大きいですか？はい、いやだから小暮選手、田中のてっちゃん大きいですね。あとモンさんがありますね。橋本さんどうだったって顔でしょ、はい、顔。いやだから今その小暮の86レースにね、うちのスタッフとか手伝いに行ってもらって、はい、それこそこの前あれですよ、参加受理書って言って、あの86レースの参加受付で必要なものって言って、ライセンス、免許、装備品、ヘルメットだったか番号とかで、なんかスーツとインナーの番号を書かないといけないって言って、でそのレカロチームの人が、小暮さんから来てないやつをこれとこれとこれ書いてくださいって、でもう参加受付なんで早く、小暮さん1日遅れてくるから早く送ってくださいって言って、岡山国際サーキットで
そのアンダーウェアとレーシングスーツの番号を書いたやつを送ってくださいって言って電話もしてるんですよ。電話もしてこの番号を言ってくださいねって言って岡山サーキットでファックスを待っててジジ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 ジって出てきたのが小暮選手の免許証。ほんで小暮さん免許証が送られてきましたよ、あもう一回送りますっつってジジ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 って送られてきたの裏面。もういいです明日早く来てくださいって言って小暮選手免許証は両面いるんですよ。で何のために出すんだっていう両面いるんです。いやすごいらしいですよ本当に。みんなで行動するじゃないですかハイエースとかで、例えばレース終わってでハイエースで行動して、であれ小暮選手がいないっていうことがもう多々あるんですって。誰かがトイレ行ったりとか誰かがサービスエリア行ってる間に漫画コーナーでもう5分、2分、1分でもあれば漫画読むんですって。でうわ面白かったって言って次のサービスエリアで33ページの続きを次のサービスエリアで4巻のやつ読むんですって。トイレ休憩とかでマジ疲れるって言ってましたよ一緒にいる人で。この前もあいつ自分の車ドキンなんですよ、うん、でドキンで、で86はもちろんあのシューズ履くじゃないですか。ですごい靴をやっぱ脱いだまま忘れちゃうんですって。だからもう毎回靴持ったって言ってももともと靴あいつの中で靴って言ったらレーシングシューズだと思ってるから持ちましたって言ってバッて言ったら降りようとした自分の靴、あれ高速に落ちてる靴とか小暮の小暮ですよよくあるじゃないですか。ね、あれ小暮のだ、はい、なんでこんなとこにっていうのあんのよ。あれでしょ、あれ小暮だ。デパートの上とかさ、うん、あれねほとんど小暮ですよ。あ小暮ですか。こんなところにってあるじゃないですか一足とかさ、あれね9割9分小暮だと思うんですね。皆さんももし靴ね見つけられたら小暮選手まで届けてあげていただけますよ。本当に大変だって言ってましたよ。でも86レースね同じレカローでなんかないですか、大丈夫ですか。いやいやもう全然最近だってほらね、一緒に11の言いたい放題で、はい、もう最高ですね、僕はもう大好きです。あ、大好きですか、はい、でもちょっとね、やっぱいや、ただ僕の中でやっぱ小暮が出現した当時の、なんていうんですかね、その衝撃がやっぱりあって、うん、僕とか本山さんと道上と一緒にレースしてる時に小暮が、あ、86ですよ違うんですよ、赤いシンクヤが、あの音が鳴ったら、多分あ、なんとなんとシルビアが近づくと音鳴るようになってですね、あれね。いやだからね、もう小暮っていうのはすごい選手来たなってあの当時思ってたのが未だにあるので、まあ、普通に小暮と喋ってますけど、ある瞬間にうわ、小暮だって思う時があるんですよ。あなんかもう雰囲気は水木しげる先生に出てくる漫画のサラリーマンみたいな感じですね。はい、ね、その通りですね。あだからなんかあの速さと天然のギャップがありすぎて、まあ、でもこうやってね、次のドライバーはやっぱ僕らも若手ドライバーチームちゃんいます、誰か若手ドライバーでこの人くんじゃないかなっていう、もう諦めたでしょ、やめないですか。あ、ちょっとじゃんけん大会、あ、はい、若手誰か、あ、でも世界口瀬名選手が、うん、かなって。そうですね、今見当たり友選手ですけど、坂口瀬名選手はね、カート時代2人はもう延々のね、ライバルでしたし、あのインサイド GR って撮ったガズレーシングのね、動画見ていただきました。見てない方はぜひ見ていただきたいと思うんですけど、2人のね、ライバル関係の図式を動画で表現してますので、もうずっとバチバチです。そうですね、で絶対負けない。しかもでも、リトモは角田君と今まで F4 とかいろんなレースでできて1回も負けたことないんですって、その打点に。だからあいつが F1 行ってんだったら俺いけてたっつって、うん、未だに言ってるもん。だからカート時代はそれこそ今リトモとセナの話が出てないですけど、ここに菅波東吾っていてね、あの今86レースの今年のチャンピオンですけど、プロクラスの彼なんかもね、今あのレオンでガモン選手と乗ってますけど、ここなんかも下手したら GT500 乗ったらそこそこバチンと走るんでしょうね。なるほど、うん、そういう見方すると面白いんですよ。だからメーカーのルートに乗ってる選手と乗ってない選手でも速いやつは速いわけですよ。なるほど。でライバルはライバルで、その、そいつらが認めるライバルって言ったらもう間違いないんですよ。だから宮田とか瀬名とかに同世代で誰が速かったって言ってこの人って言ったら、もうその人をちゃんと車に乗せたら絶対走るんですよ。なるほど、そうですか。そういう見方が面白い。へえ、うん、どうしよう。でも19号車来年リトもいない
なくなっちゃうかもしれないから、じゃあ探さないと。うん、だから、ハラボー。ハラボーって、今日ハラボーの名前出てきますけど、ハラボーって言われても、9割の方がポカーンってしてますからね。多分帰ってハラボーって調べても、桑田が、あの、ケイスケの奥さんしか出てこないですよ、多分。分かります？いや、喜んでもらってると思います。ハラボー、ハラボーって、これなんかハラボーにあったら本当にあれですよ。じゅうちこの間何回も僕の名前出してくれてありがとうって言ってくれました。絶対合わないですよ。合わないですね。一応ね、元うちに乗ってたレーシングドライバーですけど、いやだからね、本当に若手に期待したい。だからリトも21、はい、セナ21、うん、でもあれですね、本当にあのドライバーの年齢層もものすごく下がってきましたですね、うん、だってリトモのお父さん48でしょ、立川46でしょ、すごいことだよね、うん、やっぱだ。そう考えると GT300 は新田さんとかオルドさんとか、だって谷口さんだってもう50でしょ、うん、もう見えないけど、みんなしんちゃんもそうでしょ、高木のしんちゃんもうちょっと見えたでしょ、うん、だもうみんな50歳のしんちゃんはね、途中で年齢をごまかしたどっちかがあるから、もう自分の中でもう分からへんのよ。年齢をごまかしたんですか、レースクイーンじゃないのに。なんかちょっと若い時に多分フォーミュラー、あのね、スポンサー集めてお金を持って富士あスゴーのテストにテストさせてくださいって言ったり、こう上を目指した時期もあってね、その時にやっぱり年やっていうよりも若いって言った方がなんか可能性高いじゃないですか。その時にしんちゃんが僕より急に年下になって、あれちょっと敬語しゃべってたけど急に年下になって、あれため口で喋らないといけないって、ものすごく自分の中でどうしんちゃんを対応したいかわからん時期があったから、正直何歳かわからない。今、うん、いや今はもう多分戻したのかそのまま言ってるのかちょっとわかんないですけど。でも戻してもいいんですか。でも鉄人じゃないですか。何が高木しんちゃんなんで、ね、300クラスで新田さんと一緒にどんだけ勝ってどんだけあれしてるのかなとかって、うん、ああいう人ばっかりいるじゃないですか。織野さんもそうだし、うん、谷口さんもそうですけど、でもそこに居続けるってすごいと思う。いやすごいよ。でもちっちゃい人たちが勝つのを、じゃあ今から目指して勝つみたいになりたいかっていうと、いやいや違くてみたいな、道は目指してますよ、誰目指してますよってなるからね、そのバランスがね。でもすごいなと思いますよ。荻野さんのチームなんか足して100歳以上ですからね。そうね、106歳って言ってましたよ、うん、2人で、うん、血圧とか心配ですよね、だから朝のね。いや本当そうじゃないですか、月から。だからそういうの考えると世代交代がね、瀬名くんね、確かに瀬名くんか。瀬名くんはそっか、今岡山トヨペット300、そうなの。まあ前半ね、トムスも乗ってましたしね、まあ普通に順当に上がってくるだろうって皆さんが思われる選手でしょうね。なるほど。あ、じゃあ19の可能性もある、うん、あるかなと分かんないですけど、はい、トヨタ系だと、あの小高選手とかね。小高選手はでも300もレギュラーじゃないからね。ああそうなんですか。300レギュラーじゃなかったら500には絶対上がんない。でもなんか500にいきなり上がりしてもらわないもんなんですか。いやー無理っしょ、やっぱり。特にいやだから早いやつは早いって。いやだったら BS とかだったらいいかもしれない。タイヤを作るそのチャレンジャーっていうところで考えるとちょっと難しいです、うん、ああそういうことがあるか、うん、セットアップもできないとかないし。いや難しいと思いますよ。でもね、次最終戦ですよ。ジュイさん勝ってきました、はいはい、うん、どうですか、どうですか。いやいや成績は出てないですけど、車もチームもかなり良くなってきているので、はい、あとはもうなんとかね、今年中にある程度の成績と喜びをチームスタッフファンの方々に感じていただきながらシーズンオフ迎えたいので、なんとかしたいですね。オートポリスとモテキともダメだったので。ダメって言っても車早いんですよ。まあまあそうですよね、はい、たまたま運でぶつかっちゃったりとか、うん、まあまあ悪いを引きつけるのも実力だと守ってるので、優秀なチームはやっぱり自分が、ね、ラッキーになる可能性を高める準備作業をするし、自分が不運になる可能性を引き下げる準備作業を徹底してからレースに行くと思うので、まあ、全てあれはもう我々の実力ですけど、でもなんかまあね、シーズンオフってやっぱりこういろいろ考えるし長いですよね。その中でやっぱりこうファンの方々とスタートの仲間たちにホッとする時間を与えてあげたいなとは思ってます。なるほど、うん、そしてチャンピオンが今6チームに絞られましたけど、チームちゃんどうです、チャンピオンどこ来ると思います。すごく難しいですね。確かにあのポイント差もう一度見て、確かになんかもうその1個前までは結構離されてはいる。そうですね、1号車山本がね、やっぱトップで、そうですね、だいぶ流れが変わってるので、8が2連勝しましたからね。そうですね、どうですか、どうなるのかな、上位3台が、うん、ホ
ホンダホンダホンダで来てますけど、いやいや、まあ、それでしょうがないですよ、まあ、今はね。だからチムちゃん86、これ86じゃないですか。今のうちこう、なんかあれ予想しといたら、ちむちゃんの予想当たったねみたいになりますよ。いやいや、ちょっとまあでも、1位、じいさんどうですか。まあこの間のモテキのレースでもう本当に分かんなくなりましたね。モテキの1号車がもう少し、ね、上位で戦えてたらもう1でほぼ決まりっていう風な雰囲気がやっぱりレース界に漂うんですけど、もう何が1号車にとってマイナスやったかっていうのは17と8が息を吹き返したってことなんですね。だから同じメーカー内でもう1に集中するのと3大可能性があるっていうのは、もうこれはもうレースもああやって考えるともう完全ホンダといういわゆるパワーがね分散します。でその分散に対してやっぱりポイント的にやっぱ36とか14、12この辺はですね離れてるんですけど、そこの、ね、展開次第では彼らにはものすごく可能性が出てきた。だからこの間の茂木のあのレースっていうのはですね、ものすごく今年のチャンピオンシップを戦うにはものすごくターニングポイントになったレースで、終わってからのね山本選手のコメントもそうですけれども、あとやっぱりねぶっちぎってて追われてきたもののメンタルと、もうイケイケのメンタルとこの辺も変わってくるし、でまたそこでねあのイケあのぶっちぎってたチーム選手が山本選手ということでね、あのもう本当にいいことも悪いことも全部知ってるドライバーで、それをもうイメージして、ね、自分でどう解決してからレースに挑もうかっていうドライバーやからこそ余計にねそこに精神的なものが大きく入ってくると思うので、それを取り巻く山本選手を取り巻く8、17、36、14、12の戦いが見れると思うので、多分近年わかんないですね、レース始まったらまあそうやったんかっていう結果になるかもしれませんけど、近年もうこんなレースあんのと、こんな劇的なレースあんのっていうようなことが起こる可能性はものすごくある最終戦だと思ってます。あと本当ですよ、我々もそうですしバンドもそうですけど、やっぱ最後にとこ見せたいっていうチームもあるでしょ、うん、そこがもう絡み合うと、でまあそれがスーパー GT なんですけど、もう何のこっちゃわからないと。そうですね、はい、今年ホールトゥーインしたのは1号車だけなんですよ、うん、あとポールと結局、決勝が1位だったチームって全部違うんですよ、うん、だから予選が良かったからってそう限らないと、はい、ぶっちぎれるわけじゃないっていうのが今年のスーパー GT の面白さなんで、ぜひですね富士も、はい、まあ、多分19号車がホールトゥー通算3度目のポールポジションで、宮田選手はもう立川選手を抜くんじゃないかという勢いでポールポジション取ってもらって、はい、そのままね、こうパパっていければ、富士19号車ね、あんまり得意じゃないんですけど、リトモ選手が入ってきてからなんかだいぶ変わってきたんでね、ちょっとでもいいとこ見せたいなっていうのと、やっぱ来年にね、繋がるか繋がらないかって ね、大きいと思うんで、できればこのぐらいあったかいと横浜台がいいかなって、うん、寒いと帰ろうかなって感じだと思います。だってもうタイヤ作ってるんですよ、今。まだ持ち込みのタイヤは作ってないですけど、もう作ってるんですよ。でこのぐらいの温度かなと思って、ちょうど今多分横浜タイヤ平塚じゃない三島営業所の三島工場長の中の工場の中でこう作られてるんですよ。でちょっと近年じゃない、近年よりかあったかいんで、だから今年はちょっとあったかいんじゃないかなって思ってはいる。でも風あるないで路面ほど変わるし、ね、そうなんですよ、日照時間でも大きくもう平均で15度ぐらい変わりますよね。そうですね、そうなってくるとこの時期このぐらいあったかかったらいいよな。T シャツですもんね、今日僕。あ、本当ですね。ね。あ、ね、でもこれ風あったり曇ってたらもう多分ダウンですよ。だからもうその部分ダウンですよっていうのは、ダウンを切るってことですか。ダウンですよ。どっちですか。倒れちゃうダウンですか。ダウンですよ。それともダウンですか。ダウンです。ダウン買った方がいいですよって。ダウンです。あ、こっちのダウンです。ダウンです。わかりました。じゃあじゃんけんだけやりましょう。最後の締めな。うん、今日は、うん、なんとですね、富士坪さんからまずですね。はい、マスクありがとうございます。それとタオルありがとうございます。それとアドパンの T シャツ、はい、ありがとうございます。大量にいただきました。あと、ブードゥーライドさんから、はい、これはドリンクですね。ドリンク入れるやつ、はい、あとミシュランのネックストラップ、はい、たくさんあります。今日いっぱいありますね。あと紹介さんの T シャツもありますね、はい、うん、
で、オールテックさんから、うん、これですね、なんと充電を吸い取る、これはこれでワイヤレスでこれに乗っけるとどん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 充電がなくなるという、あの幻のジュイさんの絵が描いてあるんですね。でワイヤレス吸引充電器オールテック、これですか。はい、注意してください。手を置いたらあの年齢も吸い取られます、ね、あ、じゃあ若干若くなりたい人はこれどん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 やっていこう、あ、違います、寿命、寿命で寿命が縮まる、これ置いたら寿命が、はい、って、新しいの開発するもんですね、オールテックさんも。こちらの商品が、6個、はい、で、はい、通常の商品もですね、ぜひあの売ってますんで、はい、ぜひ見てください。ウエッツさんのグッズ、あのブードゥーさん、藤坪さんは今日タオルとかあの、うん、マフラーとか売れたって言ってました。あ、そうですか。しかもグッズの方が本物のマフラー、本物のマフラー、お客様首に巻いて帰られる、そうそれが売れた。あ、そうですか、はい、ありがとうございます。で、藤坪さんにね、もうずっと来ていただいてますもんね。そうです、はい、オールテックさんも売れてます、売れました。どうですか、おじさん、何ですか。ちょ、OK、まあ、オールテックマーク、オールテックマーク、そしてなんとですね、オールテックさんから広範囲をいつでも綺麗にさせ、ドライブレコーダー、うん、はい、さっきもらいましたよね。もらったんですか。違う、こちらはですね、なんとオールテックさんから一、はい、人の方ね、はい、一人の方なんで、あとプーマのバッグ、はい、はい、ま、いや結構ありますね、はい、はい、これは最後ね。じゃあチムちゃん、はい、まず何、もうまずこれいきましょうよ。もういきますか、はい、チョキチョキパーグーでしたっけ。チョキチョキパーグーですね、はい、逆出せばいいんですよ、はい、さあチョキはそちらなのかな、こちらなのかな、どっち。いいですよ、はい、いきます。あ、皆さん、あの欲しい1個1回もらったら、あれですかね、1回もらったら、本当に欲しいもの、そうですね、いい手を挙げた方がいいですよね。はい、はい、では、いきます。手を挙げてもらっていきます。最初はグー、じゃんけんぽい、チョキの人。お、そっちがチョキでしたね。全頭2個目は当たりません。違う人だから、はい、勝ち残りいきます。お、最初はグー、じゃんけんぽい、あ、パーの人、あ、いた、一人。ちょっと待って、そんな一人に対してパーの人ってお客様やん。お客さんパーでも、パーですよ、ね、ちょっと確認します、お客さんはパーですか。めちゃめちゃ賢いお、すごい回答がね、回答がですね、じゃあ、あげないですか、はい、ありがとうございます、はい、いやいや、もうあげますよ、そうそう、もちろんです。はい、じゃあお客様にちょっとすいません、届けて、おめでとうございます。おめでとうございます。一応、こちらの製品だけ中に請求書が2000円分入ってますよろしくお願いします、はい、じゃあ次、ウェッツの T シャツと、カバンと、カバンっていうか、これなんですか、ナップサック、リュックサック、ナップサック、ナップサック、ナップサック、はい、とウェッツの T シャツ、 T シャツはいろんな種類、 XS XXL、 あと XXL、 XXL はあれ体型に合わせてもいいんじゃないですか。L、 XS、 はい、はい、じゃあチムちゃんいきます。最初はグー、じゃんけんぽい、あ、パーの人、またお客様にパーの人ってたくさんいる、はい、トムスのジェネロバンドが並んでますよ、すいません、いきます。最初はグー、じゃんけんぽい、グーの人、お、2人、3人、4人、うんうんうん、決定じゃないですか、4人、はい、じゃあサイズも、サイズをあの、はい、スタッフに一応伝えてください。じゃあこれちょっとお渡ししていいですか、うん、はい、XXL は多分でかいか、また余ったらまたください。もしあれだったらアドバンのやつに交換してもあれですよ、ちょっとアドバンフリーだから、はい、滑りますけど、いいですか、すいません、はい、あの今勝った人手挙げたままで、はい、でサイズ、あとXXL じゃでかいっていう人はあっちの、あと S とかもちっちゃいんで、フリーサイズのアドバンのね、はい、シャツもあります、マッチョな人からもらってください。はい、アドバンありがとうございます。さあ続いてこちらでもいいですか。なんとこちらのワイヤレス吸引充電器、吸引、こちらは6個、はい、はい、置くだけですね、置くだけ。欲しい方、これあれですよ、転売しないでくださいね、うん、
メルカリとかあのヤフオクとかよくあるんですよ、サイン付きで転売されてるやつ、ね、それはやめてもらっていいですか。はい、皆さん手挙げて。最初はグーじゃんけんぽい。パーの人。パーばっかりやな。わざとわざとどういうことだよ。計算できなくて。え？計算できなくて。ごめんなさい。何を出したら相手がパーになるのか。グーですよ。グーか。最初はグーじゃんけんぽい。もう一回やれ。そうやろ。今のもう一回やろ。はい。チョキ。まだ。チョキの人。あ、チョキの人一二。もうちょっともう一回ですね。もう一回いきましょう。行きます。最初はグー、じゃんけんぽい。チョキの人。はい。います。一人。六個。一人います。一人じゃあ。まあじゃあ一人まず行きましょう。もう一回やりましょうか。はい。ごめんなさい。あと五個です。チビちゃんもう一回全員いきますか。もう一回。すみません。了解です。最初はグー、じゃんけんぽい。グーの人。もう一回行きましょう。はい。最初はグー。じゃんけんぽい。チョキの人。もう一回行きましょう。最初はグー。じゃんけんぽい。グーの人。はい、グーの人にお願いします。1、2、3、4、5、6、6人の中で、はい、T シャツでもいい方おられます？います。あ、じゃあ T シャツと一緒に持って行ってください。お願いします。 T シャツ、それの種類、そっちの。よかったですね。はい、当たって。お願いします。さあ、続いて。続きまして。はい。あ、ミシュランさんいきますか。ミシュランさん、これ言ったらもう結構もらえちゃうんですか。あ、そしたら藤島さん行きましょう。そうですね。ブードゥーライトさん。はい。あ、ブードゥーライトさん、キーホルダーもある。キーホルダーもあるね。うん。6人。はい。6人。では、もう一度。はい。はい。ブードゥー行きます。最初はグー。じゃんけんぽい。グーの人。1、2、3、4、5、6、7、8、9人。じゃあもう一度、最初はグー、じゃんけんぽい。パーの人。はい、パーの人にお願いします。3人いいですよ、はい、その緑色のあの3人ジュースホルダーとキーホルダーと選んでいただいてください。はい、はい、次アドバン T シャツいきます。アドバン T シャツ、はい、アドバン T シャツはまやちゃんがやります。はい、まやちゃんアドバン T シャツお願いします。できます。最初はグー、じゃんけんぽい。パーの人。お、1、2、3、4、あ、もう多分白の人。違う、もうちょっと。いやいや、多いでしょ。最初はグー、じゃんけんぽい。グーの人。はい、一緒にお願いします、はい、じゃあ、お願いします。はい、結構もらったんじゃないこれ。はい、プーマさんの、プーマさんのバッグは、うん、とミシュランは後でダブってもらってないし、藤坪さん、藤坪さん、はい、はい、マスクとミニタオルとこちらのタオルがありますね。はい、じゃあまやちゃんもらいましょう。富士坪グッズ。はい、最初はグーじゃんけんぽい。グーの方。最初はグーじゃんけんぽい。チョキの方。はい、チョキの方はいけそうですね。1、2、3、4、5。あ、じゃあ、あの、はい、どんどん前から引き立てて、T シャツも一緒に持っていっていただいていいですか。それもよろしい。あの、T シャツいきますか。残りあとブードゥーライドとこれと、そのそれであいつその辺いきましょうか。はい、もう一回 T シャツいきますか。はい、一度もらった人はね、もうあのちょっと次よし、こんな T シャツあと5枚 T シャツとナップサック5枚もう一回いきます。はい、最初はグーじゃんけんぽい。パーの方。最初はグー、じゃんけんぽい。グーの方。最初はグー。あ、ちょっと待って待って。2人いける。いけますか。はい、いけます。はい、選んでもらって。もう一回 T シャツいきましょう。全員いきましょう。いきます。最初はグー、じゃんけんぽい。次の方。最初はグー、じゃんけんぽい。はい、グーの方ちょっと手挙げといてください。グーの方のところに回ってください。で、その前の方もちょっとすいません、手挙げといていただいて結構です。あちらもお願いします。あ、前の方もお願いします、はい、これをね、次もらってない人もういけんじゃない。もらってない人ダメか。いや、いけます。
ますよ。出ます。どちらかでいけると思うんです。ね、順ですからね。あ、これブーブーさんもう一回だけにしようか。じゃあブーブーさん。ブーブーさん三人です。三人。いきます。最初はグー、じゃんけんぽい。グーの方。最初はグー、じゃんけんぽい。チョキの方。はい、チョキの方もう決定です。いきましょう。なかなかじゃんけんって勝つの難しいですね。三つしかないんで。そうですね、スタッフの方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 、お願いします。はい、スタッフの方、スタッフの方、じゃあ、何もまだ回ってない方、はい、何も回ってない方、手を挙げていただいて、はい、ます。どっちがいいか、これ、これとこれもです。はい、どっちがいいか聞くか、もうバーって渡しちゃってください。こっち側もう、こっち側はミシュランで、すいませんって言って、ニスモファンじゃないですけど、ミシュランで、すいませんって言って。さっきね、午前中はね、ニッス持ってきてる人いたんですよ。午後は全と NS。 すいません、下手なんです。あっちからまた、私でも思ったんですけど、はい、エネオスの方にちゃんとウェッツのトレーナーを手挙げてる方、ありがとうございます。だからペトロンマスの方もウェッツの T シャツなんですよ。あ、っていうことはジェントの方も、おお、すごいと思って、すごい、すごい見てたんですよ。ずっと見てました。なんかどのタイミングで言おうかなと思って、あ、気づけてよかったです。ありがとうございます。ヤマケンは今三重トヨペットさん、うちのスポンサーさんの CM とか出てるので、ぜひ三重トヨペットさんの YouTube 見ていただくと、勝手にヤマケンが出てくるので、なんでだろうって思ってても、あの、今後もね、一緒に e スポーツやってくれて、関口選手にはそういうの頼みたくなかったので頼まなかったです。あ、皆さんもらいました。もらってない人、あ、今ちょっと足らない分、今ちょっと整理してますので少々お待ちください。4つ足んない、え、4つ足んない、ちょっともう一回手挙げていただいていいですか。え、500円ぐらいあるよ。あるよ、6、あれあれ、6名さんです。600円、2、4、6名です。640円だったら何を買ったお釣りですね。え、何を買ったお釣り。コンビニ行った、さっきのさっき焼き鳥買ったんです。その640円いいんで面白い話してください。640円で640円いいんで面白い話をしてください。お、面白い話ってあまりそんな、なんか、いやいや、もう本当にあの、もう最後爆笑して帰っていただけるような、ちょっとね、え、あ、すいません、今から面白い話します。いやいや、え、おばあさんの話ですか。おばあさんの話ですか。で、うちの、はい、その目の前に、目の前に公民館があって、はい、ありますね、斜め前のところに。そうですよ、はい、でそこにお昼ご飯をうどん食べに行くんですよ。公民館でうどん食べるんですか。うどん食べれるんですよ、うん、今度食べてみてください。600円と、うん、そこは640円じゃなかったですね、はい、はい、そこに毎回その来るおじいちゃんおばあちゃん来るんですよ、うん、お昼ご飯食べて、はい、あんたどこから来たのって言って、あそこの前で会社やってんだ。ちょっと待ってくださいね、この話聞いたことある人一人、ちょっと我慢してください。もうみんなほとんどの方、どうぞお続けください。で、おばあちゃん来るんですよ。はい、おばあちゃん来て、おばあちゃん、はい、で、おばあちゃんが、うん、いやーって最近老人ホームね、うん、いろいろ行ったりとか大変なんだとか、はい、ああそうなんだと、まあでもね、コロナもあれだし、ね、いろいろ大変でしょう、はい、いろいろおばあちゃんと仲良くなってて、はい、結構毎日こうご飯食べに行く、すいません、こちらに集中していただきますように、ちょっと喧嘩にして、はい、どうぞお続けください。で、はい、おばあちゃんがいやーっつってなんか本を読んでて、うん、何読んでんのっつったら、うん、やっぱこれからね認知症になるのが怖いと、はい、うん、だから認知症のチェック、うん、なんか問題書いてあって、こうですこうですこうですと、認知症チェックしないといけないから、これで認知症のチェック度合いが分かると、うん、でいつもあれどこ行ったっけ、あれ今度何買わないといけないんだっけ、うん、とかいつもね、自分が思ってても忘れてしまうと、はい、僕もそうです。あ、そうなんですか。それが認知症の始まりなのっつったら、あんた分からんけど ね、だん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 忘れ物ひどくなるよっつって、これからねまたちょっとね買い物行ってね新しいもの買ってくるんだっつって、ほんで次の日また行ったんですよ。そしたらそのおばあちゃん、ねえ新しいの買ってきたんだとかって、何買ってきたのって、昨日本屋さん行って新しいの買ってきたんだっつったら、昨日読んでた本をまた買ってきたんですよ。ちょっと待って、今のが最後だから今落ちたことなんですけど、今が落ちたところかどうかだけ僕も分からなかったのかもしれません。さあそのもっと違うやつありますね。
文字で違う。あの三河安城のあそこがあまり響かない。もうちょっと違う。違う違う。マスクしてたからね。いや、これでも俺聞こえたもん。わはは。わはは。もう一個聞きたい人。いやいや、もう一個聞きたい人。違うっすよ。ちょっと待って。何ですか。久しぶり。いや、いや、もう久しぶりさ。いや、そうだけど。やらせていただいてるんで、ちょっと。俺もよくわからない。あなたの吉本興業かもしれないけど、俺別に漫才師にこの。え、違うんですか。違いますよ。違うんですか。の楽しさ、難しさ、いいとこ、悪いとこ、それをドライバーを交えてこうですよ、ああですよっていうのはドライバーのね、いいとこも踏まえて、いや、こんな天然ドライバーですよとか、小暮さんってこうなんですけど、早いですよとか、そういうのを伝えてて、なんで、そのね、おばあさんの話で、おばあさんの話は選んだのはそちらですから。いや、そうかもしれないですけど、それはあのなんか TGRF の時に、あ、TGRF じゃない、監督トークショーの時に、あんまりほらレースの時って成績が良くない時多かったんですよ、はい、特にあの最後の LC とか最近は XM の、そうだ、今だったら車の話しかしてないですよ、はいはい、だけど その時に今気持ちわかります、ね、挽回したいと思って、はい、挽回したい、いや、これはもうどうでもいい話した方がいいかなと思ってて、それでね、あのいろいろとこう、はい、うん、はい、あ、でも俺昨日もあのとあるね、あの昨日じゃない、一昨日、昨日一昨日か、一昨日、一昨日オールテックとか3人来ましたね、はい、オルテックさんでもなんか特集してくださいみたいな感じで、ね、やりました、はい、いきなり言われたんですよ。でもいきなりじゃないよ、なんかパンフレットに書いてあった、着いたらね、パンフレットに書いてましたね、我々のトークショーって。だからもう何にも喋ることなかったんで、どうしようと思って、カップヌードルのカレー味と普通味の麺の太さがカレー味の方が太いですよっていうのを教えたんですよ。そしたら全然ウケなくて。大丈夫です、あの次もう一個ありますから大丈夫です。そういう話をしてて、ね、してて、ね、こっからです。何ですか。いや、世の中ってね、はい、不思議だなっていろいろ思うんですよ、はい、でも知ってます、これね、これはねちょっとびっくりした話、はい、びっくりしたっていうか、あの僕はね明日なんか人に伝えたいなって思う話を結構調べるんですよ、うん、緊急何緊急地震速報、はい、クックックってやつ、そっくりクックックってあるじゃないですか、そっくりクックックそっくりね、クックックこれだ、取れてる取れてる、はい、45でこれずっとやってるつらいですよ。いや、あれね、はい、あれ聞くとわーってなるじゃないですか、うん、これはね、一体誰がこの音にしたんだろうって気になって、うんうん、調べたんですよ、ネットでタタタタタタ、そしたら、あの音楽の作曲家いるんですよ、ね、うん、したらゴジラを作った人なんですって。ゴジラの曲かなんか、ゴジラを、ゴジラ、ゴジラ曲、うん、ティリリンティリリンティリリン、あれを作った人が、うん、曲を作った人なんです。で、実はもう一個、本来あの携帯、この携帯、みんなが持ってる携帯クルクルクじゃなくて、そう、うん、それ以外にも実はもう一個音があって、うん、他の国からミサイルを撃たれたら、緊急ミサイル速報っていうのが、一回一回ありませんでした？そんなミサイル撃たれたことないでしょ。いやいや、本当本当一回ありましたよね。あった？数年前にね。え、なそうなの？え、その時お前こと違いましたっけ？違いましたっけ？その曲が入ってて、うん、それはゴジラの作曲家の弟さんか、そのファミリーが作って、全く同じなんです。それをなんか国からちゃんと、なんていうんですか、依頼を受けて作ってるんですって、うん、はい、みんな今メモするところです。全然ピンとは、もなかった、メモするところです。そうですね、お時間なので、そうですね、じゃあ一言ずつ、はい、言いました、言いましたっけ、まあ、今日来てくれたお客さんにちょっと、そうですね、感謝の気持ちをね、はい、伝えていきましょう、はい、今日はご来場いただきまして本当にありがとうございました。ウッチさんのトークショーということで、ちょっと、大丈夫かなって心配してた、心配というか、私がいて大丈夫かなって心配してたんですけど、そんな下品なトークショーに呼び上がってってことですか。どういうことですか。笑顔で山がりきついこと言うんですよ。何言ってるんですか。大丈夫そうに傷つきやすい人、違う、爆走バンド組がついてるからか。
ランキングはうちの上だからね。すごい緊張で大丈夫かなって思ってたんですけれども、あのファンの皆さんが優しくて温かくて、あのすごく安心しました。で、久しぶりに皆さんとお会いできて嬉しかったです。皆さんも、ぜひ現地とかでなかなか厳しいかもしれないですけれども、タキタとかでまたお会いできると嬉しいなと思います。今日はありがとうございました。皆さんの前に本当に出ることができて今日すごく良かったなと思っています。あのレースクイーンの時に私、あの今いろんな仕事をしていて、それってあのレースクイーンの時にすごく自分なりに一生懸命頑張ったりだとか、すごくあの学んだことがあって、それがずっとあのレール上にこうずっと役立っていて、今すごくやっている仕事とかにもとてもあの役立っていますし、久しぶりにこういう場所に出て改めて、あ、仕事をする上でなんか大事にすることってこういうことなんだなとか、あ、改めてこうモータースポーツの方とかってすごくあったかいし、私が卒業してからも応援してくれたりだとか見守ってくださってるんだなっていうのを本当に再実感することができて、皆さんの顔も見られたし、私も明日からもまた頑張ろうとすごく思いました。今日は本当ありがとうございます。はい、今日はですね、もう今どんぐらい話しました？いやもう2時間5分2時間ですよ、長かったですよ。いやもうこれ真夏やったら脱水症状で倒れてる人出ますよ。そうです ね。いやただ久々のトークショーだった、はい、今日午前中よりか長いですね、だからね、はい、あ、我々が楽しませていただきますね。本当にね、遠いところから、そして近場から、そしてこのね、コロナ禍の状況の中からね、はい、来ていただきまして本当にありがとうございます。やっぱりね、コロナが、まあ、収束してもどのぐらいの人たちがサーキットに来るかっていうのは正直見えないところがあります。サーキット側もスーパー GT だったり他のレースもそうですけど、まだまだ、もっともっと盛り上げないと、もっともっとメジャーにしないと、やっぱりチーム、ドライバ ー、そしてモータースポーツ、自動車メーカー、タイヤメーカーもそうですけど、全員体的に盛り上がらないとまだまだ思っております。そのためにはですね、一人でも多くの人に応援していただいて、一人でも多くの人にモータースポーツの魅力だったりスーパー GT の魅力を伝えて、一人でも多くの人に車に興味を持っていただいて、で車は僕乗るのも、車を写真を撮るのも、車を見て話すのも、車の絵描くのでも何でもいいと思うんですよ。車をコミュニティとして人とつながることができれば、でその中で、あ、俺の車はこうだからとか別に押し付けることもなく、いや俺は例えば38号車を応援してるから俺はどこの公園車、別にそれも全然自由だと思うし、ただ自分の中で楽しみの中でレースというものだったりモータースポーツというものに対して少しでも興味を持っていただければ、その面白さだけでもいろんな人に伝えていただければ、それが1年後2年後モータースポーツがメジャーになるきっかけになるのかなと思います。その中でスーパー GT は一番そのメジャーになりつつあるモータースポーツなのかなと思ってるんで、このスーパー GT をメジャーにすることによって他のカテゴリーも徐々にメジャーになってくれればなと思います。で僕らはやっぱりこう、まあ、今年2年3年ぶりにこう量販店で、トークショーをやらさせてもらいましたけど、まあ、今日この場で、コロナ感染対策をした上で、イベントが成功しましたっていうものが実証されたら、もう次から来年からこのような形か、まあ、もう少しお客さんを入れてという部分で談話を少しずつ始めた段階で、また全国回っていきたいと思います。年間10回ぐらい回れればなと思いますし、サーキットのないところにも行きたいなと思いますし、まあ、今回はちょっとこういう状況だったんで有料になってしまった部分はあるんですけど、そこに対しては大変申し訳なく思ってます。ただ来年はですね、またここ安城では必ずイベントをやりますし、その時はコロナが収束していればもうもっともっとお客さんに来てもらえるような状況も作りたいと思いますし、でこの近くのお住まいの方はぜひですねジェームスに来ていただいて、車の点検だったりタイヤの交換だったり車検だったり、まあ、ワックスだったり車に携わるものであれば相談していただければ、スタッフさんが、ね、すごい親切なんで、まあ、こういう安心した自分とのつながりを持てるショップを、そして量販店を一つでも作っていくと、まあ、予防になると思うんですよね。車って人間と同じで何かが起きてから何かをするとお金かかっちゃうと、健康もそうなんですけど、何か自分が病気になってからお金かけれるか、予防にお金をかけていった方が多分健康でいられると思うので、だからそういう部分では、
皆さんのなんか車で気になることがあったらぜひジェームスさんに来ていただければなと思います。来週再来週、来週は11歳のレースがあって再来週はスーパー GT があるんですけど、やっぱもっともっと、スーパー GT そしてモータースポーツを盛り上げたいと思って、もともとこのイベント自体を全国で展開していきたいと思いますので、またお近くの、お店に僕たちが来る際にはぜひプラス1で友達1人誰か連れてきていただいても、もしくは1人でも構いませんので、ぜひまた足を運んでいただければなと思います。今日は長い間本当にありがとうございました。さあ最後にジーさん。はい、皆さん本当にお集まりいただきましてありがとうございました。今ね、バンドの挨拶でも皆さんね自分を感じていただいていると思うんですけど、このイベントはねバンドとウェッツさんのですね、本当モータースポーツファンの方々に対して感謝したいと、皆さんがおられる地方に回ってまたお世話になっているスポンサーと、量販店の方々を盛り上げたいというバンドの思い一心でございます。でここのね、アンジョ昔はバーデンやったと思うんですけど、確か僕の記憶が正しければ僕がバンドに入って一番最初にこういう形のウェッツさんとバンドのイベントに来たのはここのバーデンだったような記憶がしています。そういう意味ではね、今回皆さん今回今バンドの挨拶にもありましたけど有料になったっていうところでね、このイベントをその計画した時はもう本当緊急事態宣言の真っ只中でね、まだまだ感染者数がたくさん来ると、でもこれどこまでねお客様に対して寂しい思いをさせてるんだと、感染、ね、対策をきちっとやりながらイベントをやることによって、ね、お客様は喜ぶ笑顔を見たいし、で感染的せずにね人が集まれることを示すとですね、これから先のねそれぞれの未来につながるというところで、どうしてもこのバーデンさん、ね、今ジェームスさんですね、安城店でやるんだというですねウエスさんから連絡いただいて、やりましょうと、あもうそれはもうバンドの思いウエスさんの思い伝えましょうって言ってやったんでね、今回はこういう形でですね有料になって、それもそこそこの、ね、金額だと思います。それをですね皆さんこういう形でですねお集まりいただきましてですね、本当に感謝申し上げます。でバンドが言った通り、これをきっかけにですねコロナ、まだまだコロナに対するね警戒って大切なんですけれども、その中でも我々ができることを一つ実績として示すことによってですね、ここに来ていただいている富士通さんもそうですけど、ブームさんも、ね、ウェッツさんもボルテックさんもそして、ね、ジェームさんもそうですけれども、何かね今までとは違う新たなやり方でいろんな状況になっても人々の笑顔を作れるんだというところでですね、これからモータースポーツ界として盛り上げていきたいと思います。バンドの言った通りですね、車の一つのツールとしてですね、その周りにコミュニティができて人々の笑顔ができるということをですねバンドは作りたいという、日々ね、もう昨日の夜の会食でもずっと伝えてましたですけれども、それをですね僕なんかもね仲間として伝えたいと思いますし、その辺のバンドもですね強い思いですね、ステージ上ではねしょうもないおばあの話したりしますけれども、強い思いっていうのはですね今回あちらに僕の YouTube チャンネルが密着してましてですね、自分の宣伝が入りましたけ、ね、ちょっとなんかいいこと言ってるなと思いましたけど、なんかもうって聞きました。最後チャンネル11の宣伝入りましたね。はい、えどういうことですか。今回ですね、はい、情熱大陸じゃないですけれども、うん、プロフェッショナル、プロフェッショナル NHK ですか。はい、もうバンドの密着でございます。これはこちらのね、僕のね、大切なスタッフである新次チャンネルがですね、もう多分短い時間で編集してですね、皆さんにバンドの思いというもの、バンドの凄さというものをですね、伝えると思いますので、そちらの方をですね、楽しみにしていただきますと。これ、今日映っちゃいけない人とか聞いておいてください。あ、映っちゃいけない人おられますか。手挙げていただいたら、新次さん、その方アップでお願いします。大丈夫ですか。ちょっとバンドを盛り上げるためにも皆さんに協力いただきたいなと思いますので、近日中にですね、チャンネル11でバンドの真実という形でですね、これ設営からもう搬出までこう、はい、全部、はい、イベントな、はい、昨日もう午前中から移動させていただいて、今日の朝だから、はいはいはい、7時過ぎぐらいには来させていただきましたですけれども、ぜひそれを見ていただいてですね、バンドがモータースポーツに対する思いがどういうことなのか、ファンの方々に対してどういうふうに思っているのか、スポンサーの方々に対してどういうふうに思っているのかということをですね、微力ながらですね僕も伝えたいと思います。楽しみにしていただけたらと思います。本日どうもありがとうございました。じゃあ皆さん、どうする今の部分はちゃんと全部使ってくれるなんでね、ここで話さなくていいですよ。はい、皆さん帰り気をつけて帰ってください。はい、まだまだお店の中で、あ、写真撮る、あ、写真ですね、すいません、ちょっと写真だけ。もう今さっき途中でも負けとか言うの諦めたでしょ、ね、
まやちゃんとちむちゃんの撮影会を、まあ、ちょっとソーシャルディスタンスの中で、まあ、やりたいと思いますので、撮影を希望の方は少々お待ちください。そしてスタッフの、スタッフさんが教えてくれるんですか。なんで少々お待ちください。僕とじゅういちさんの撮影会は、山田電機の7階ソフトバンク携帯売り場で一応やろうかな。はい、今日は本当にありがとうございました。どうもありがとうございました。お世話になりました。